감사합니다. ありがとうございます。 하나님 말씀은 고린도전서 15장 10절입니다. 神様の御言葉は第一コリントの15章10節です。 신약성경 282페이지입니다. 新約聖書の第一コリントです。 고린도전서 15장 10절 한 절만 읽겠습니다. 第一コリント15章10節この一節だけをお読みします。 다 같이 시작. 共に読み上げましょ 그러나 내가 나된 것은 하나님의 은혜로 된 것이니 내게 주신 그의 은혜가 헛되지 아니하여 내가 모든 사도보다 더 많이 수고하였으나 내가 한 것이 아니요 오직 나와 함께 하신 하나님의 은혜로다. 아멘. 제가 여기 앉아 대기하는데 う。私がここに座っていたその話をするんですけれども、 은총이가 메모를 줬어요. まずメモを渡されました。 아빠 통역을 통역을 하니까 말 많이 하지 말고 천천히 하래요. 私の子供からのメモだったんですけれども、通訳がつくからあまり長くしないで切ってゆっくり話してくださいと。 지가 언제 컸다고 이제 아빠를 막 이래저래 심부름을 もう 시켜. 子供が大きくなったと思ってお父さんに指図をしています。 은총이가 절대 강의할 때 자기 얘기하지 말라 그랬어요. そしてさらに講義の時に自分の子供の話をするなと言われました。 근데 뭐 메시지하다 보면 성령이 하라면 해야죠 뭐. でもメッセージをしている途中で聖霊がしなさいというならば私は言います。 제가 지금 기침을 자주 합니다. 今よく咳をしているんですけれども、 기침이 나오는 거 어떻게 막아요? この咳止められません。 뭐 알아서 들으시기 바랍니다. ですから聞き流してください。 원래 말씀을 안 들리면 자면 됩니다. そして御言葉が耳の中に入ってこないと思ったら寝ても結構です。 잠자는 건 괜찮은데 눈 뜨고 주무세요. 寝るのはいいんですけれども目を開けたままにして寝てください。 뭐 옆에하고 얘기하고 싶으면 얘기해야죠 뭐. また隣の人と話したいと思ったら話すのも仕方ありません。 근데 절대로 입만 다물고 떠드세요. でも口を閉じておしゃべりしてください。 제가 이제 중고합수 강의를 이제 가게 되죠. 私がいつも中高合宿の講義をするんですけれども、 근데 꼭 직구전 랩런트들이 몇 명 있어요. でもいつも良くないレマントたちが数人います。 유광수 목사님하고 누가 키 커요 물어봐요. 劉先生と先生どっちの方が背高いんですかと聞かれます。 제가 하나님 앞에 엄히 명합니다. 私が神様の御前で厳かに命じます。 제가 훨 큽니다. 私の方が全然大きいです。 한 번은 유 목사 이제 시설하게 됐어요. 一度ある時劉先生とお食事をする機会がありました。 이제 마치고 가실 제가 다 일어서잖아요. 全部終わると牧井先生はみんな立ち上がって出ていきます。 예, 저도 어깨를 딱 펴봤어요. 私も胸を張って出ていきました。 근데 유 목사님의 이마가 보이더라고요. そしたら劉先生のおでこが私の視線のところにちょうど見えてき 그만큼 ました。 내가 크다는 거죠. それくらい私の方が大きいということです。 이럴 때 웃으면 영적 문제 걸립니다. でもこういう時にそのように笑っていますと霊的な問題が来ます。 이럴 때 무조건 아멘 해야 돼요. こういう時はとにかくアーメンと答えてください。 아예 또 합숙하는데 어떤 중학교 여학생 3명이 달려왔어요. またある合宿に行きましたら、ある3人の女子中生が走ってやってきました。 근데 어깨 동무를 탁 하는 거예요. いきなり肩を組んできます。 그래서 저한테 목사님 귀엽네 そ 그러더라고요. して私に向かって先生可愛いですねと。 아이 얼마나 버리장머리 없어요. 本当にそれはダメです。 근데 저는 그 기분이 안 나빠요. しつけがなっていません。だけどあまり気を悪くはしませんでした。 얘들이 지금 나하고 세대 차이를 못 느끼는구나. 今この子たちが私とジェネレーションギャップを感じていない。 저는 그게 오히려 고맙더라고요. 逆にそれがありがたかったです。 여러분이 볼 땐 제가 멋있어요, 안 멋있어요? 皆さんから見て私はかっこいいですかどうですか？ 멋있어요? かっこいいですか？ 야, 여기 영안이 무척 밝다. 霊的な目が開かれていますね。 이럴 때 웃으면 영적 문제예요. でもこういう時に笑うと霊的な問題が来ます。 저는 절대 치유가 안 되는 큰 병 하나 있어요. この決して癒されない大きな病があります。 왕자병에 걸렸어요. これはちょっとナルシスト。 왕자병 걸린 사람 무조건 이쁘다, 멋있다고 해줘야 い 돼요. つもナルシストにかかっているから誰でも私に向かってかっこいいですね、すごいですねと言ってくれないと困ります。 좀 멋있어요, 안 멋있어요? かっこいいですかどうですか？ 일본이 이렇게 영안이 밝을 줄 こう 몰랐어요. 日本は霊的な目が開かれています。 스고이. 저는
어릴 때 중학교 1학년 때 예수님을 믿게 됐어요. 私は小さな時、中学1年生の時にイエス様を信じました。 지금까지 한 번도 교회를 떠나본 적은 없어요. 今まで一度もそれ以降教会から離れたことがありません。 주일 예배, 수요 예배 지금까지 한 번도 빠져본 적은 主 없어요. 日礼拝、水曜礼拝、今まで一度も欠かしたことがありません。 교회에서 목사님과 모든 중직자들이 저를 굉장히 칭찬을 했어요. ですから教会の先生やすべての役員の方々が私を褒めました。 교회에서 채영이 그러면 믿음의 사람 이렇게 인정을 받았어요. 教会でチヨンといえば、信仰の人という認識がされていたのです。 목사님 말씀 한 번도 거부해 본 적이 없어요. そして先生から言われたことは一つも拒んだことがありません。 저는 중학교 2학년 때부터 주일학교 교사를 했어요. そして私は中学生2年生の時から主日学校の教師をしてい 그때 まし 교회가 た。 굉장히 개척교회이기 때문에 저한테 교사를 하라고 その 그랬어요. 当時は開拓教会であまり人材がなかったので私に任されました。 그때부터 어린이들을 대상으로 해서 오늘까지 청소년들 사역을 하고 있어요. その時から子どもたちを相手にして今この日まで青少年を相手に刺激をしております。 근데 교회에서 이제 채영이 너는 딴 거 하지 말고 절대 목사가 되라고 그랬어요. そして教会ではチヨンは絶対に他のことをしないで必ず牧師になりなさいと言われていまし 그래서 た。 이제 1980년에 이제 신학대학원 들어갔어요. そして1980年に進学校に入りました。 그리고 그 다음에 전도사가 됐어요. その次には伝道師になります。 전도사, 강도사, 목사를 지금 한 27년째 하고 있어요. 伝道師、講道師、牧師と今27年続けております。 그만큼 이제 열심히 예수 믿었죠. それぐらい熱心にイエス様を信じていました。 근데 저는 하나님 분명히 믿었어요. 私は確かに神様を信じていました。 근데 하나님의 살아계심이 내 생활 속에 이게 적용이 안 되더라고요. しかし神様が生きておられるということが生活の中で適用できなかったのです。 저는 분명히 하나님 말씀 듣고 힘도 얻고 은혜도 많이 받았어요. 私は確かに神様の御言葉を聞いて力も得るし恵みも得ました。 근데 그 말씀이 내 삶의 성취가 된다는 느낌을 못 し 받았어요. かしその御言葉が自分の生活の中で成就されているという感じがありませんでした。 저는 정말 기도를 너무너무 열심히 했어요. そして私はたくさん祈りをしてきたし熱心に祈ってきました。 어릴 때부터 새벽 기도, 철야 기도, 금식 기도 진짜 많이 했어요. 小さな頃から蒼天祈り、徹夜祈り、断食祈り一生懸命してきました。 그리고 전도사원에서 뭐 20일 금식, 뭐 일주일 금식 많이 했어요. 伝道師になってからは20日断食をしたり1週間断食をしたりそういう祈りもしてきました。 저녁 12시에 산에 올라가서 새벽 4시까지 계속 밤새도록 기도를 했어요. そして夜の12時に山に登って朝の4時までずっと祈っていたこともあります。 그리고 한 달에 20일씩 계속 철야 기도, 작정 기도를 계속했어요. そして1ヶ月の間ずっと徹夜祈りをしたりそのようにしてたくさん祈ってきたのです。 근데 기도를 그렇게 열심히 하는데 뭔가 기도에 대한 행복과 기도의 응답의 맛을 모르겠더라고요. こんなに祈りを一生懸命してきたんですけれども祈りに対する幸せとか祈りに対する恵みを感じることができませんでした。 나중에는 교회를 다니는 게 진짜 행복하고 즐겁지가 않더라고요. そして後には教会に通うということが幸せでなくなってきたのです。 그냥 어릴 때부터 다녔던 교회니까 계속 다니는 거예요. ただ幼い頃から通ってきた教会だからずっと通わなきゃという認識でし 그러니까 た。 주일이니까 그냥 교회 가서 예배하는 거예요. 主日だから教会に行って礼拝をします。 설교 시간이니까 듣는 거예요. 説教の時間だから聞きます。 전도사가 됐고 목사가 됐으니까 설교하는 거예요. 伝道師になって牧師という立場になりますとそれからは説教をする側に回るだけです。 그러다 결혼했어요. そのようにして結婚しました。 자녀도 낳았어요. 子供も見ました。 근데 내가 하나님 앞에 진짜 무엇 때문에 사는지 이유를 모르겠더라고요. しかし私が神様の御前で一体何のために生きていくのかその理由を分からなかったのです。 그렇다고 하나님 안 믿는 것도 아니에요. だからといって神様を信じていないわけでもありません。 정말 지금까지 교회, 학교, 집밖에 몰랐어요. 今まで教会、学校、家この3つしか知りませんでし 그러니까 た。 설교할 때는 전능하신 하나님을 얘기를 해요. そして説教では全能なる神様のことを語ります。 근데 설교만 끝나면 뭔가 허무해요. しかし説教が終わった後なんだか虚しくなります。 그러다 여러분처럼 진짜 믿음의 렘넌트가 교회에 있으면 되잖아요. 皆さんのように本当の信仰のレムナントが教会にいればよかったんですけれ 근데 ども 교회는 참 영적 문제 많은 사람, 생각이 무너진 사람이 너무 많아요. 教会の中にはそういう人がいるんじゃなくて霊的な問題を持っていたり考えが崩れた者たちだけが教会の中にいました。 나중에는 목회를 그만해야 되겠다 생각을 했어요. 後にはもう牧会をやめなきゃとまで思いました。 교회는 자꾸 이렇게 성장을 하는데 일단 나는 행복하지가 않아요. 教会はどんどん成長していくんですけれども自分に幸せがありません。 그래서 제가 저희 집사람한테 부탁을 했습니다. ですから私は家内にお願いしました。 목회가 너무 힘들다. 牧会がつらい。 난 일단 사람들 만나는 게 겁난다. まず人に会うのが怖い。 우리 차라리 평신도로 가서 전도하자. いっそのこと一般制度に戻って伝道しよう。 내가 가족은 굶어 죽이진 않겠다. この家庭に植えさせはしない。
저는 다른 건 못하는데 운전은 참 잘해요. 私は他のことはあまりできないんですが運転は得意です。 남들이 1시간 가는 게 저는 30분이면 갈 수 있어요. 他の人が1時間かけて行く道を30分で行きます。 일단 고속도로 타면 180 이상 달려요. まず高速道路に乗り込んだら180キロを出します。 그리고 일단은 다 무시해요. そしてまず他のことは全部無視です。 신호 무시, 차선 무시 다 무시해요. 信号無視、車線無視です。 좋은 건 아니에요. 良くないことで 근데 す。 시간 지키는 게 되게 좋아요. だけど時間を守るのが好きです。 일단은 택시 기사면 총알 택시 하면은요 돈 많이 벌어요. ですから私が弾丸タクシー選手ということになったらすごくうまくできると思い 우리 まし 아예 た。 속 편하게 예수 믿고 전도만 하자 그렇게 약속을 だ 했어요. からもう楽に一般生徒になってただイエス様を信じて伝道することだけにしようと言ったのです。 그러다가 저보다 작은 분을 만났어요. そんな方をしていたんですけれども私より小さな方と出会いました。 근데 그분 입에서 예수가 그리스도라는 얘기를 듣게 そ 됐어요. の方の口からイエスはキリストということを聞きました。 그건 늘 듣던 얘기예요. いつも聞いていた話です。 신학, 대학, 대학원 7년 동안 너무 많이 들었어요. 進学校の中で7年間長い間聞いてきました。 늘 입에서 설교하던 말이었어요. いつも自分の口から語っていた説教でした。 근데 그 말 한마디가 뭔가 모르게 내 영혼을 완전히 흔들어 し 버렸어요. かしその一言がなんだか自分の魂を覆してしまったのです。 그러다 이제 합숙을 갔어요. そして合宿に行きました。 그러면서 말씀을 듣는데 한 가지 느꼈어요. その合宿の御言葉の中で一つのことを感じました。 내가 지금까지 사기쳤구나. 私は今まで詐欺をしていた。 내가 신학교에서 배웠던 그리스도를 말했지 내게 생명이신 그리스도를 말해본 적이 없다. 私は今まで進学校で学んだキリストを語っただけであって自分に命を与えてくださったキリストを語ったことはない。 말씀을 들으면서 너무 회개도 했고 너무 행복했고. 御言葉を聞きながらたくさん悔い改めてたくさん幸せでした。 그리고 하나님 앞에 이런 기도했습니다. そして神様の御前でこんな祈りをしました。 하나님 마지막 죽음의 그 순간까지 그리스도만 말하다가 주 앞에 가기 원합니다. 神様最後に死ぬその瞬間までただキリストのみを語って主の御前に行くことができますように。 그게 이제 14년 전 사건입니다. これが14年前の事件です。 지금은 그리스도를 말할 때만큼 행복한 적이 없습니다. 今ではキリストを語ること以上に幸せな時はありません。 지금은 렘넌트가 일어나는 것을 볼 때마다 가슴 벅찬 게 없어요. 今はレムナントが立ち上がる姿を見るたびに心が胸いっぱいになります。 사실 여러분하고 저하고 놀아야 될 군번이 아니에요. 実際私と皆さんよくあることですが 제가 이제 한 달 후에 이제 50이 됩니다. 私は1ヶ月後に50代ということになります。 근데 50살 된 아저씨한테요 14살짜리가 귀엽대요. だけど50歳になるおじさんに14歳の女の子が可愛いと言います。 이것들이 어깨 동무해요. そしてこの子たちが肩を組んできます。 그리고 키가 작대요. そして背がちっちゃいと言います。 근데 그게 싫지가 않아요. でもそれが嫌じゃなくなってい 왜 ます。 너무 행복하기 때문에. なんだか幸せです。とても幸 제가 せ 한 だ 가지 からです。 확신한 게 있습니다. 私が一つだけ確信していることがあります。 나를 알지 못할 땐 참 행복이 없더라고요. 自分を知らないと幸せはない。 나를 모르니까 내가 싫더라고요. 自分を知らないから自分自身が嫌になります。 잘난 거 없죠. 自分は大していいこともない。 집은 가난하죠. 家は貧しい。 참 공부 못했죠. 勉強はできない。 남보다 멋있지 않죠. 他の人よりかっこいいわけでもない。 실력도 없죠. 実力もない。 그렇다고 하면 내세울 것도 없죠. だからといって誇ることもない。 그렇다고 좋은 대학 나온 것도 아니죠. いい大学出身なわけでもない。 그렇다고 특별한 능력 있는 것도 아니죠. 特別な能力があるわけでもない。 나는 내가 싫더라고요. 私は自分自身が嫌でした。 더군다나 아버지는 너무 무섭죠. さらに父は怖い。 엄마는 잔소리 너무 많이 하죠. 母は小言がうるさい。 그러니까 집도 싫고 나도 싫더라고요. だから家も家で自分自身も嫌でした。 나는 오히려 부모가 없는 고아가 더 부럽더라고요. 私は逆に両親の家いない孤児の方が羨ましかったのです。 내가 누군지를 모르니까 사는 게 싫어요. 自分が誰なのかを知らなかったから生きるのが嫌でした。 그러니까 저는 고등학교 때 자살하려고 그랬어요. だから私は高校生の時に自殺をしようと思いました。 근데 용기가 없어 못했어요. でも勇気がなくてできませんでし 그러니까 た。 내가 누군지 모르니까 아침에 눈을 뜨는 게 소망이 없어요. 自分が一体誰なのかを知らないから朝目が覚める時そこに望みがありませんでし 공부를 た。 하는 것도 왜 해야 되는지 모르겠어요. 勉強をする時もなぜしなければならないのかが分かりませんでし 뭘 た。 해도 억지로 하는 거지 행복이 없어요. 勉強をする時もそれは無理やりしているだけであってそこに幸せはありません。 내가 누군지 모르니까 사람도 싫어요. 自分が誰なのかを知らないから人も嫌です。 그냥 앞에서 웃는데 뒤에 가면 허무해요. この人の前では笑っているんですけれども振り返っては虚しくなります。 내가 누군지 모르니까 왜 내가 살아야 되는지 이유가 없더라고요. 自分が誰なのかを知らないからなぜ自分が生きなければならないのか 근데 その理由がないのです。 복음 안에서 나를 발견했어요. しかし福音の中で自分を見つけました。 너무 감사한 거 있죠. とても感謝しました。 살아야 될 이유가 있는 거 生き 있죠. るべき理由があります。 너무 행복한 거 とて 있죠. も幸せです。 정말
평안한 거 있죠. 本当に安らかでした。 이상해. 전보다 뭐 경제가 더 좋아진 것도 없어요. だからといって別に経済が良くなったわけでもありません。 뭐 키가 더 큰 것도 아니에요. 背がもっと高くなったわけでもありません。 그렇다고 막 좋은 일이 생긴 것도 아니에요. いいことがあったわけでもありません。 근데 이상한 행복함이 し 있어요. かしなんだか幸せです。 전에는 자그만 문제도 막 낙심이 됐어요. 昔は小さな問題でも気落ちしてしまいました。 어떤 문제가 와도 힘이 안 들어요. でもそれからはどんな問題が来たとしてもそれが気苦労になりません。 전에는 사람 보면 겁이 났다니까요. 昔は人と会うのが怖かったです。 나보다 잘난 사람 보면 열등감이 생겼어요. 自分より立派な人を見ると劣等感が生じました。 나보다 못난 사람은 무시했어요. そして自分より良くない人のことは軽蔑し無視しました。 근데 복음 안에서 하나 발견했어요. でも福音の中で一つを見つけました。 정체성을 발견했어요. アイデンティティ。 그러고 보니까 사는 게 행복해요. そうしてからは生きることが幸せでした。 여러분 다윗은 어린 목동입니다. ダビデは小さな羊飼い牧童です。 가정의 중요한 일 가운데도 아버지가 빼뜨린 어린 아들입니다. 家の重要な用事の中でさえ父親がそれを覗かせるほどに小さな子供です。 왕에게 쫓김을 당하는 처지입니다. そして王様に追われる立場です。 그런데 그 속에서 굉장하게 폭발했어요. しかしその中で大きなことが爆発しました。 하나님이 나와 함께하는구나. 神様が私と共におられる。 여호와는 나의 목자 내가 부족함이 없다. 主は私の羊飼い、私に乏しいことはありません。 아무도 다윗을 돕는 사람이 없어요. 誰もダビデを助けてくれませんでし 근데 た。 하나님이 나를 돕고 있구나. しかし神様が私を助けておられる。 나의 힘이 되신 여호와여 내가 주님을 사랑합니다. 私の力である主よ、私は主を愛しています。 나의 힘, 私の力、 나의 목자, 私の羊飼い、 나의 방패. 私の盾。 그 말은 하나님이 나의 힘이라는 거예요. それは神様が私の力だということです。 내가 누군지를 알았다는 거예요. 私が一体誰なのか、それを知っていまし 자, た。 모든 사람에게는 두 가지 양면성이 있어요. すべての者たちには2つの両面性があります。 우리 한번 요셉의 예를 들어볼게요. 例えばヨセフの例えを挙げてみましょう。 일단 요셉은 어릴 때 굉장한 상처를 받았어요. まずヨセフは小さな頃大きな傷を抱えていました。 가장 엄마가 필요할 때 엄마가 죽었어요. 一番お母さんが必要な小さな頃に母が亡くなってしまいました。 그 외로움을 누가 そ 채우겠습니까? の寂しさを誰が満たすことができるでしょう 그 か。 가정은 말 그대로 문제투성이에요. その家庭はそれこそ問題だらけです。 엄마가 4명이에요. 母が4人もいます。 이럴 수가 있습니까? こんなことがあり得るでしょうか。 배다른 형들이 10명이에요. 腹違いの兄たちが10人です。 그러니까 막 혼란스러운 가정이에요. だからまどろっこしい混乱している家庭です。 거기다가 성장하면서 많은 어려움이 있어요. その上に成長する中でいろんな苦しさがありました。 형들에게 미움을 당해요. 兄たちに嫌われます。 막 고통을 겪어요. そして苦しみを得ます。 형들에게 죽음의 위기를 당해요. 兄たちに死ぬほどの危機を及ぼされます。 그러다가 현실에는 많은 문제가 있어요. そして現実にはいろんな問題がありました。 더 이상 망할 수 없는 노예로 무너져요. これ以上は滅びることもできない奴隷の身分に陥ってしまいます。 계속 억울한 일을 당해요. そして悔しい濡れ衣をかぶせられます。 누명을 써요. 濡れ衣。 그리고 감옥에 갔죠. そして牢獄に閉じ込められ 자 る。 이제는 모든 고통을 잊을 수 있는 참 이제 성공이 왔어요. しかしそのすべての苦しみを忘れることができる成功がやってきました。 더 이상 아무도 무시할 수 없는 총리가 되어져요. 誰も無視できない総理になります。 자 대부분 사람은 이것 때문에 울고 이것 때문에 감동받아요. 大抵の人たちはこの問題のために泣き、この祝福のために笑います。 자 만약에 복음 없이 이런 고통을 당한다 어떻게 했습니까? もし福音なしでこれほどの問題に対面していたらどうなっていたでしょうか。 그건 그 사람의 굉장한 고통이죠. それはその人にとって大きな苦しみだと思いま 엄청난 す。 상처입니다. 大きな傷でしょう。 자 사람한테 늘 시달립니다. そして人に苦しめられます。 자 대인 공포도 오겠죠. 対人恐怖症、 사람 기피증도 오겠죠. そして人と会うのを忌避します。 많은 우울증도 오겠죠. たくさんのうつ、 내가 왜 살아야 되나? なぜ自分が生きなければならないの 정신 か。 분열도 오겠죠. 精神分裂症、 나중에 자살도 하겠죠. 後には自殺までします。 자 그러다가 무너진 사람이 이제 성공을 했어요. そのように崩れていたものが成功しました。 자 복음 안에서 자기를 모르면 어떤 결과가 오겠습니까? 福音の中で自分を知らなければここでどんな結果が来るでしょ 그 うか。 억울하게 고통받다가 성공을 했어요. 今まで悔しい目に遭わされてきたけれどもやっと成功した。 그러면 고통을 줬던 형들이 먼저 생각나겠죠. だったら今まで自分を苦しめてきた兄のことを思い出すはずです。 누명을 뒤집어 쓰게 한 그 여자가 생각나겠죠. 濡れ衣を押し付
けたその女を思い出すはず 그리고 です。 이를 갈겠죠. そして歯ぎしりするでしょう。 그리고 불러서 고통을 주겠죠. そしてその人たちを呼び出して苦しみを与えるはずです。 자, 언약 안에서 자기가 누군지를 모르면 문제와도 고통이고 성공에도 문제예요. 契約の中で問題が来てしまいますと、自分を見つけることができないと、問題が来たら苦しみだし、成功してもそれが問題になります。 그런데 요셉에게는 복음 안에서 자기가 누군지를 아는 거예요. しかしヨセフは福音の中で自分が一体誰なのかを知っていました。 창세기 37장 1절로 10절에 하나님이 최고의 언약을 주세요. 創世記37章1節から10節に神様が最高の契約を与えます。 전능하신 하나님이 주신 언약이에요. 全能なる神様がお与えくださる契約です。 살아 계신 하나님이 주신 언약이에요. 生きておられる神様が与えてくださった契約です。 요셉의 마음속에 언약이 깊이 담겨졌어요. ヨセフの心の中にこの契約が深くとどまりました。 이상하죠. 엄마가 없는데 외롭지가 않아요. 不思議ですね。母がいないのに寂しくないのです。 뭔지 모르는 하나님의 참 평안이 있어요. なんだかわからないけれども、神様がお与えくださる誠の安ら 하나님이 ぎがある。 주시는 힘을 얻어요. 神様がお与えくださる力を得ます。 자, 보통 사람 같은 가정을 막 뛰쳐나가고 가출하고 싶겠죠. 大抵の人だったら、こんな家は嫌だと言って家から飛び出し家出をしたいと思うはずです。 근데 요셉이 가정 문제 때문에 낙심을 안 해요. しかしヨセフは家庭の問題で落胆しませんでした。 오히려 가정의 문제에서 사회에 대한 바른 눈이 열려졌어요. 逆に家庭の問題の中で社会に対する正しい目を開きまし 아, た。 가족들조차도 나의 문제 해결을 못하는구나. 家族でさえも自分の問題を解決できない。 그러니 가족들 때문에 원망하고 낙심하고 비관할 이유가 없는 거예요. だから家族に対して恨み事を言ったり悲観したりする必要がない。 이게 창세기 3장의 문제인데요. これは創世記3章の問題だから。 이게 가문에 흐르는 영적인 문제인데요. これがカモに流れる霊的な問題だから。 이게 복음 없는 사람들의 삶의 これ 습관들인데요. が福音のない者たちの生活の習慣だから。 요셉이 뭐하러 낙심하겠습니까? ヨセフが落胆する必要がなかったのです。 오히려 그 속에서 정말 언약 없으면 안 되는 분명한 걸 보게 돼요. 逆にその中で誠に契約がなければならないという確かな確信を持ちました。 형들로부터 계속 미움을 당합니다. 兄たちから嫌われます。 그러니까 요셉 마음속에 진짜 언약을 깊이 발견하게 돼요. その中でヨセフは深く契約を発見します。 자, 현실이 너무너무 고통스러워요. 現実があまりにも苦しい。 근데 요셉이 복음의 눈으로 보니까 이게 고통이 아니야. しかしヨセフが福音の目でその現実を見たら、それは苦しみではありませんでした。 이 모든 것이 축복의 발판이에요. そのすべてが祝福の足場土台です。 만약에 애굽에 안 들어갔다면, もしエジプトに行っていなかったら、 노예로 안 奴 팔려갔더라면 隷として売られていなかったら、 어떻게 경제를 배워요? 一体どうやって経済を学ぶこ 자, とができ 감옥에 る 안 でしょうか。 들어갔더라면 어떻게 정치를 배워요? この牢獄の中に入らなかったら政治を学ぶことができませんでした。 감옥에 안 갔더라면 술 맡은 관원장을 어떻게 만나요? 牢獄に閉じ込められていなかったら、その酒の宦官と出会うこともなかったのです。 그 술 맡은 관원장을 안 만났더라면 어떻게 왕하고 연결을 해요? そしてその人と出会えなかったら王との関係も取れませんでした。 자, 당신은 그 당시에는 문제고 고통인 것 같은데 시간이 지나고 보니까 하나님의 계획이 아닌 게 없어. その当時は問題であり苦しみのように思えたんですけれども、時が経った後振り返ったら神様の計画でないものは何一つありませんでした。 나는 어리고 부족하고 연약한데 전능하신 하나님은 절대 부족하지 않아. 私は幼く足りなく弱いものだけれども、全能なる神様に足りないことはない。 시간이 지나면서 하나님의 말씀이 성취 안 된 게 없어. 時が経つ中で神様が成就されなかったことは何一つなかった。 자, 저는 어릴 때부터 신앙생활을 해왔어요. 私は小さな頃から信仰生活をしてきま 근데 した。 영적인 힘이 하나도 없어. しかし霊的な力が少しもありませんでした。 그러고 보니까 복음 안에서 종교인들이 보이기 시작했어요. そうしてみると福音の中で宗教人が見えてきました。 아, 저 사람들이 진짜 복음으로 은혜 못 받으면 영적 문제 오겠구나. あの人は福音を持って恵まれないと霊的な問題が来てしまう。 저는 우리 부모님이 너무너무 한이 많으신 분이에요. 私の両親はとても恨みが多い人です。 아버님이 이북에서 남한으로 내려오셨어요. 父は北朝鮮から南の韓国に置いてきた方でした。 그래서 저희 친척들이 이제 명절 때 모이잖아요. ですから親戚が何かお祭りがあって集まったりしますと、 그러니까 저희 할아버지가 황해도 연백에 너무 부자셨대요. 私のおじいさんはその北朝鮮の方でとてもお金持ちだったのだそう 뭐 です。 일하는 머슴만 30명이 있었대요. そして自分の家にお使いをする人が30人もいるぐらい、 굉장히 부자였죠. とてもお金持ちだったのです。 근데 공산군들이 청년들을 막
뭐 공산군을 끌고 가는 거예요. しかしそういう青年たちを共産軍が連れて行きます。 그러니까 할아버지가 야, 한 달만 피했다 와라. ですからおじいさんが1ヶ月逃げていきなさいと。 그러니까 한 달 먹을 수 있는 양식과 돈을 줘서 남한에 피신시킨 거예요. だから1ヶ月逃れることができる食料と金を与えて南の韓国の方に逃 그러다가 がしまし 38선이 た。 끊어져 버렸어요. そうしているうちに38度線が引かれてしまっ 그러니까 たのです。 돌아가신 그날까지 고향을 못 돌아가셨어요. だから父は亡くなるその日まで故郷に戻ることができませんで 그러니까 した。 아버님 마음속에 내 평생의 죄책감이 있어요. だから父の心の中には一生の間ずっと罪悪感がありました。 가족들을 북한에 두고 왔다는 죄책감. 家族を北朝鮮に置いてきたという罪悪感。 가족 없이 혼자 산다는 그 외로움. 家族なしで一人で生きていくという寂し 그러니까 さ。 약주만 드시면 늘 우셔요. だからいつも酒を飲んだ後では泣きます。 아, 저는 그게 싫더라고요. 私はそれが嫌でした。 그러니까 아버님 너무 가난하니까 저를 반듯하게 키운다고 너무 엄하게 키웠어요. そしてお父さんは貧しい中で私を正しく育てると言ってとても厳しく扱い 저는 まし 어릴 た。 때 아버지 앞에서 응석 뿌리고 재롱 떨고 품에 안겨본 기억이 없어요. 私は小さな時お父さんの前で甘えてみたりいたずらをしたりそうした覚えが少しもありません。 얼마나 무섭고 딱딱한지 저는 아버지가 싫더라고요. とても怖く堅苦しくて私は父が嫌でした。 그러니까 어릴 때 저는 그 동네 어른들이 채영아 네 소원이 뭐냐고 물어보잖아요. だから小さな頃村のおじさんたちが自分の願いは何と聞かれた 나는 時 맞바로 아빠 죽는 거예요 그랬어요. 私はすぐにお父さんが死ぬことと答えてい 그럼 ま 우리 し 어머니가 た 또 막 패요. するとそのことを聞いたお母さんが私を殴ります。 이 새끼가 아빠 욕한다고. この人お父さんのことにお父さんに悪口を言っている。 그러니까 저희 그 초등학교 다닐 때는 고아들이 많았어요. 私の小学校の頃は孤児が多かったです。 그러니까 지금도 이름이 이철이라고 기억이 나요. 今でもその友達のうちイチョルという人が思い出されるんですけれども 저는 그 고아가 너무 부럽더라고요. 私はその孤児がすごく羨ましかったです。 제가 그 친구 손을 잡고 이렇게 얘기를 했어요. 私はその友達の手を掴んでこのように言いました。 철아 나는 네가 너무 부럽다. チョルとても羨ましいよと。 왜 부럽냐요? なんで羨ましいのかと聞かれて 너 엄마 아빠 죽었잖아. お父さんとお母さんが死んでいないから。 이 새끼가 놀리다고 또 패요. そしたらこの野郎と言ってまた殴られました。 소원을 말해도 패고 부럽다고 해도 패고 願いを言っても殴られるしそして羨ましいと言っても殴られるし 그만큼 저기는 상처가 큰 거예요. それぐらいに傷が大きかったのです。 어머니 상처가 더 커요. お母さんへの傷の方がもっと大きかったです。 4살 때 아빠가 돌아가셨대요. 4歳の時にお父さんが亡くな 그러니까 っていま 사랑을 す。 못 받으신 거예요. だからお母さんは愛を受けていま 또 せんでし 그 た。 오빠하고 15살 차이가 난대요. そしてお母さんのお兄さんとはその間で15歳の差があり 그 ます。 오빠가 너무 무서워가지고 곁에도 못 가셨대요. だからお兄さんがとても怖くてそばに行くこともできないと言っていました。 그러다가 저 오빠 부인이 들어왔는데 그렇게 또 이상한 여자래요. そしてお兄さんが嫁を取ってきたんですけれどもその女もすごく変な女 어릴 で 때 す。 자라면서 눈치 보면서 밥을 먹었대요. だから小さな頃育ちながらそういう人たちの様子を伺いながら育ってきました。 그러니까 어릴 때 사랑을 받아본 적이 없는 분이야. だから小さな頃に愛を受けた覚えがなかったのです。 그러다 결혼했는데 아들이 둘이 죽었어. そして結婚したら息子2人が死にました。 자, 내 위로 형님이 둘이 죽었으니 어머니 가슴이 얼마나 한이 되겠어요. 私の上の2人のお兄さんが亡くなったわけですからそのことがお母さんの恨みとなっていました。 이런 아버지와 어머니 밑에 잘생긴 내가 태어난 거야. こんな父と母の中で私はこんな私が生まれたのです。 그러니 부모님이 저한테 사랑을 줄 만한 여유가 없어요. ですから両親2人とも愛を与えるような余裕がありませんでした。 어느 부모가 자식을 미워하겠습니까? 一体どこの両親が自分の子供を憎むでしょうか。 사랑은 하는데 사랑을 못 받고 자랐기 때문에 사랑할 줄 아는 표현력이 없어. 愛してることは愛してるんですけれども自分自身が愛されてこなかったので愛するという表現ができないのです。 그럼 제 어릴 때 성장 배경이 어떤가 이해하잖아요. そして私の成長背景はご存知のように良くないです。 저는 집이 싫더라고요. だから家が嫌でした。 그러니까 부모님이 싫더라고요. 両親が嫌でした。 그러니까 저는 늘 어릴 때 죽어야 되겠다는 생각을 참 많이 했어요. だから私は小さな頃から死ななきゃと思っていました。 그러다가 전도사가 돼가지고 학생들이 가르치는 거예요. そうしていた私が伝道師になって子供たちを教えたわけです。 근데 그 아이들도 나처럼 똑같은 상처를 갖고 있어요. そうしていたらその子供たちも私と同じような傷を負っていまし 제가 た。 그때 느낀 거예요. 私はその時感じました。 아, 가정 문제는 나만의 문제가 아니라 모든 랩런트의 문제구나. 家庭の問題は自分だけの問題じゃなくて全てのレマンたちの問題だと。
이 아이들이 복음으로 치유가 안 되면 또 영적 문제 또 반복되겠구나. このレマントたちが霊的に癒されないとまた霊的な問題は繰り返されてしまう。 그러다 보니까 오늘 렘넌트 사역이 된 거예요. そしてある日レムナント刺激についていました。 제 성장 과정을 보니까 발판 안 된 게 없어요. 私の成長過程を見てみますと全てが土台になりまし 아, た。 하나님이 렘넌트 살리라고 먼저 훈련하셨구나. 神様がレムナントを生かすために先に私を訓練させてくださった。 그러고 보니까 마음속에 깊은 감사가 나오더라고요. そう思ったら全てのことに心の中で深い感謝が湧き起こりました。 시간이 지나고 보니까 응답 아닌 게 없어. 時が経った後振り返ったら答えでないものがありません。 하나님의 축복이 아닌 게 없어. 神様の祝福でないものがありません。 그래서 복음 없이 이 문제에 갇혀버리면 영적 문제 오는 거예요. ですから福音なしでこの問題に閉じ込められてしまいますと 이게 大きな問題が来 사단의 ま 통로가 되는 す。 거예요. これがサタンへの通路となり 자, ます。 이런 영적 문제를 가지고 사랑하는 사람 만나서 결혼했어요. こんな霊的な問題を持っている者同士が出会って結婚したとしましょう。 과연 그 부부가 一 행복하겠습니까? 体その夫婦が幸せになれるでしょうか。 자, 사랑하는 자식을 낳았어요. そして愛する子供を産みました。 사랑을 주겠습니까? 상처를 そ 주겠습니까? の子供に愛を与えるでしょうか、それとも傷を与えるでしょうか。 복음 안에서 자기를 찾지 못하면 또 가문의 저주가 또 대물림이 되는 거예요. 福音の中で自分を見つけることができませんと、カモの呪いが代々子孫に譲ら 그러면 れていきます。 또 내 자녀는 나와 같은 또 실패자가 되는 거예요. するとまた自分の子供は自分と同じような失敗者となります。 그런데 복음 안에서 나를 보니까 이게 축복이라. しかし福音の中で自分を見るときにこれは祝福です。 요셉이 복음 안에서 자기를 보니까 너무 감사한 거라. ヨセフが福音の中で自分を振り返ったら感謝ができました。 그때 고백하기를 창세기 45장 5절로 10절입니다. その時に告白したことが創世記45章5節から10節です。 형들이 나를 판 것이 아닙니다. 兄が私を売ったわけではありません。 하나님이 그렇게 하신 것입니다. 神様がそうなさったのです。 생명을 구원하시려고 命を救うために、 큰 구원을 이루시려고 大きな救いの技を成し遂げるために、 당신들의 후대를 이 땅에 두시려고 あなたたちの後代をこの地に留めるために、 벌써 요셉의 마음속에 전도와 선교와 렘너드가 가슴에 깊이 담긴 거예요. すでにヨセフの心の中には伝道と宣教とレムナントの情念がありました。 과거의 그 환경과 어려움과 상처를 보면서 하나님의 계획이 더 깊이 발견돼요. 過去の環境や苦しさや傷を見ながら神様の計画をさらに深く悟ったのです。 그래서 여러분들은 복음 안에서 내가 누군가를 알아야 돼요. ですから皆さんは福音の中で自分が誰なのかを知らなければなりません。 첫째 중요한 게 있습니다. 第一に重要なことがあります。 모든 렘넌트는 복음에 대한 바른 이해가 있어야 돼요. すべてのレムナントたちは福音に対する正しい理解がなければなり 자, ません。 하나님께서 사람을 만들 때 형상대로 창조했습니다. 神様は人間を作るときに神様の形通りに創造し 그 まし 말은 た。 인간은 영적인 존재라는 거예요. それは人間は霊的な存在だということです。 사람이 개와 돼지와 다른 게 있어요. 人間と犬や豚との違いがあります。 짐승한테는 없는 영적인 존재가 인간이에요. 獣にはない霊的なものがある霊的な存在が人間です。 그 말은 인간의 행복은 에덴에서 살기 때문에 오는 게 아니에요. というのは人間の幸せはエデンの園に住んでいたからという環境 돈이 にあるのではありません。 많고 과학이 발달해서 행복한 게 아니에요. お金が多くて科学が発展するから幸せになるわけではありません。 인간의 참된 행복은 하나님을 만날 때 오는 거예요. 人間の誠の幸せは神様と出会う時に来ます。 근데 사단이 그걸 바꿔버려요. しかしサタンはそれをひっくり返しました。 그리고 거짓말을 계속 퍼뜨려요. そして嘘を広めます。 마음속에 하나님의 말씀을 거부하게 만들어요. 心が神様の御言葉を拒むようにします。 스스로 선악과를 따먹고 하나님을 떠나게 만들어요. 自ら善悪の知識の実を取って食べるようにし、神様の元から離れるようにしました。 그 결과로 인간은 영적 사망에 빠진 そ 거예요. の結果として人間は霊的な死に陥ります。 결국은 사단의 노예가 되는 거예요. 結局はサタンの奴隷となります。 돈을 많이 갖고도 행복이 없어. お金をたくさん持っていても幸せがありません。 자, 과학 시대에 살면서 참 영적 문제가 해결이 안 돼. 科学の時代に生きながらも霊的な問題が解決できません。 의학은 발달됐는데 불치병은 더 많아져. 医学は発展していくのに不治の病は増えていく。 지식은 높아졌는데 허무주의가 더 커져. 知識は極めていくのに虚無主義が広まっていく。 자, 문화는 발달됐는데 가정은 자꾸 파괴돼. 文化は発達するのに家庭が崩れる。 부모는 자식을 사랑하는데 자녀는 더 방황을 해. 親は子
供を愛しているのに子供は反抗する。 하나가 없어서 그래. 一つがないからです。 복음을 잃어버려서 그래. 福音を失っているから。 그래서 복음이라는 것은 하나의 액세서리가 아니에요. ですから福音は何かのアクセサリーではありません。 하나의 종교가 아니에요. 一つの宗教でもありません。 하나님이 생명으로 복음을 주신 거예요. 神様はその命をもって福音を与えました。 예수님이 기독교를 만들려고 오신 게 아니에요. イエス様はキリスト教を作るためにこの世に来たわけではありません。 사망에 빠진 자에게 생명을 주시려고 오신 거예요. 死に陥った者に命を与えるために来られました。 나는 부활이요 생명이니 私は復活であり命である。 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 私は道であり真理であり命である。 렘넌트 마음속에 이 복음이 뭔가를 알아요. レムナントの心の中でこの福音が一体何なのかを知らなければ 이 なりま 복음 せ 속에 ん。 여러분이 오늘부터 깊은 뿌리 내리길 바랍니다. この福音の中に皆さんが今日から深く根ざすことを願います。 도대체 복음이 뭡니까? 一体福音とは何でしょうか。 사람이 만든 게 아니에요. 人が作ったものではありません。 로마서 16장 25절에 하나님이 영원 전에 미리 준비해 놓으셨어요. ローマ16章25節を見てみますと、神様が創造前から準備されていたと書かれています。 인간을 창조하기 이전에 人間を創造する前から、 아담이 타락하기 이전에 アダムが堕落する前から、 하나님이 이 복음을 주셨어요. 神様がこの福音をお与えくださいました。 자, 사람이 만든 게 아니라 창조주 하나님이 주셨어요. 人が作ったわけではなく、創造主なる神様がお与えくださいました。 복음만이 그리스도만이 하나님 만나는 福 길이에요. 音だけが、キリストだけが神様に出会える道です。 그리스도만이 죄와 사망과 저주에서 해방하는 능력이에요. キリストだけが死と呪いと罪から解放する道です。 그걸 복음의 유일성이라고 해요. それを福音の唯一性と言います。 사도행전 4장 12절에 베드로가 정확하게 고백을 합니다. 使徒4章11節でペトロが正確に告白しています。 다른 이로서는 구원을 받을 수 없다. 他の名によって救われることはできない。 하나님이 그리스도로만 구원의 길을 주셨다. 神様はキリストによってのみ救いの道をお与えになった。 복음의 유일성입니다. 福音の唯一性です。 복음은 부족한 게 아니에요. 福音は絶えないものではありません。 복음은 완전합니다. 福音は完全です。 예수님의 십자가의 사건은 단 한 번입니다. イエス様の十字架の事件はたったの1回でした。 단 한 번의 사건이 아담 이후로 모든 인간의 죄를 해결하고 남는 권세가 있어요. でもたった1回のその事件をもってアダム以降のすべての人間の罪と呪いと災いを解決する力があり、さらに有り余るほどあったのです。 예수님의 부활은 너무 완전해요. イエス様のよみがえり復活は完璧です。 그리스도를 영접함으로 하나님의 자녀가 되는 권세를 줄 만큼 완성해요. キリストを受け入れれば神様の子供になる力が与えられるぐらいに完璧です。 복음은 선택하는 게 아니에요. そして福音は選ぶものではありません。 그리스도가 아니고는 죄 문제 해결이 안 돼요. キリストでなければ罪の問題は解決できません。 그리스도가 아니고는 하나님 만나는 길이 없어요. キリストでなければ神様に出会える道がありません。 그리스도가 아니고는 개인과 가정과 가문의 저주가 해결될 수가 없어요. キリストでなければ個人と家庭と家門の問題を解決することができません。 그걸 복음의 절대성이라고 해요. それを福音の絶対性と言います。 예수 그리스도는 2000년 전에 끝난 분이 아니에요. イエス・キリストは2000年前に死んで終わった方ではありません。 그분은 지금도 그리스도예요. その方は今もキリストです。 지금도 그리스도 영접할 때 하나님의 자녀가 되어져요. 今もキリストを受け入れるときに神様の子供となります。 지금도 그리스도의 이름으로 기도할 때 하나님은 100% 응답하게 되어 있어요. 今もキリストの皆を持って祈るときに神様は 100% 答えてくださいま 지금도 す。 그리스도가 선포할 때 흑암과 저주는 꺾이게 되어 있어요. 今もキリストが述べ伝えられるときに暗闇の力はサタンの力は打ち砕かれていきます。 예수 그리스도는 어제나 오늘이나 영원토록 동일하시니라. イエス・キリストは昨日も今日も永遠に同じです。 그게 복음의 영원성입니다. それが福音の永遠性です。 여러분 복음에 대한 자부심을 가지세요. 皆さんは福音に対するプライドを持ってください。 목사님이 말하는 그리스도가 아니에요. 先生が言うキリストではありません。 전능하신 하나님이 주신 그리스도예요. 全能なる神様がお与えくださったキリストです。 모든 문제를 해결하신 그리스도예요. すべての問題を解決したキリスト。 자, 그렇다면 복음의 능력은 얼마만큼이냐? ならば福音の力とは一体どれほどのものでしょうか。 여러분 물고기가 물을 떠나면 삽니까 죽습니까? 魚が水から離れたとき、それは生きるでしょうか死ぬでしょう 그거는 か。 100% 죽게 돼 있어요. 100% 死にます。
물을 떠난 물고기가 사는 법이 없어요. 水から離れた魚が生き延びる道はありません。 물고기가 물에 사는 건 선택이 아니에요. 魚が水の中に生きるのは選んだからではありません。 생명의 절대 관계예요. 命の絶対的な関係があるからです。 나무 뿌리가 흙에서 뽑히면 삽니까 죽습니까? 木の根が地から抜かれた時に生きることができるでしょうか。 절대로 살 수가 없는 거예요. 決して生きられません。 하나님 떠난 인간이 삽니까 죽습니까? 神様から離れた人間が生きるか死ぬか。 그래서 인간에겐 피할 수 없는 영적 사망이 온 거예요. これは人間にして避けられない絶対的な死が来てしまったのです。 결국은 사단의 노예가 되는 거예요. 結局はサタンの奴隷となります。 피할 수 없는 운명과 저주와 고통에서 헤매다 지치게 되는 거예요. 避けられない運命と呪いと苦しみの中で生きて結局は死ぬしかありません。 결국은 영원한 지옥에 떨어지게 돼요. 結局は永遠な地獄に落ちるしかありません。 사는 길은 하나입니다. 生きる道は一つです。 물을 떠난 물고기를 살리는 법은 하나밖에 없습니다. 水から離れた魚を生かす方法は一つしかありません。 물고기를 여기다 던져놓고 보석을 깔아보세요. 魚を水から離して陸に上げておいてそこに宝石を飾ったところで 10,000,000엔을 깔아보세요. 1000万円を与えたところで 물고기가 감동받고 웃습니까? 魚が感動して笑うでしょうか。 그거는 물고기를 더 죽이는 거예요. それは魚をもっと苦しめることです。 한 바가지 물이라도 물속에 들어가면 사는 거예요. 一杯のバケツでもいいからその水の中に入れば生きます。 우리가 사는 길은 하나입니다. 私たちの生きる道は一つです。 요한복음 14장 6절 하나님 만나는 길이 있어요. ヨハネ14章6節に神様に出会える道があります。 그리스도가 오신 목적, キリストがこの世に来られた目的、 하나님 만나는 구원의 길을 여셨어요. 神様に出会える救いの道を開いてください 자, ました。 우리의 능력으로 죄가 해결됩니까? 私たちの力で罪が解決できるでしょうか。 우리가 선하게 산다고 원죄가 해결됩니까? 私たちが善良に生きるからといって現在が解決されるでしょう 죄의 か。 삭은 분명히 사망이에요. 罪の値は死です。 자, 원죄의 결과는 멸망이에요. 現在の結果は滅びです。 그 죄가 해결돼야만 구원받아요. その罪を解決できてこそそこから解放されます。 로마서 8장 2절입니다. ローマ8章2節 그리스도가 우리를 죄와 사망의 법에서 해방했어요. キリストが私たちを罪と死と呪いの法則から解決するために十字架 그분의 にかかりま 십자가의 した。 능력으로 내가 생명을 얻었어요. その方の十字架での力によって私たちは命を得まし 자, た。 인간을 장악한 존재가 있습니다. 人を掌握した存在があります。 아담을 넘어뜨린 존재가 있습니다. アダムを打ち倒した存在があります。 그 아들 가인을 멸망시킨 존재가 있습니다. カインを滅ぼした存在があります。 노아 시대를 우상으로 멸망시킨 존재가 있습니다. ノアの時代を偶像で滅ぼした時代があります。 소돔성을 음란문화로 넘어뜨린 존재가 있어요. ソドムの町を滅ぼした存在があり 그걸 ます。 질질 끌고 지옥까지 끌고 가는 존재가 そ 있어요. して最後まで引きずって地獄にまで引きずり込んでいく存在があります。 사단이라고 말합니다. それは聖書でサタンだと述べられてい 그 ます。 사단이 꺾여야만 내가 살아요. そのサタンを打ち砕いてこそ自分が生きることが 자, できます。 강도가 내 목을 졸라요. 強盗が自分の首を絞めます。 내가 사는 길은 하나예요. 自分が生きる道は一つしかありま 그 せん。 강도를 꺾어야만 내가 살아요. その強盗の締め上げる手を砕かなければなりません。 내가 강도의 손에 붙잡혀 있는 사람은 죽음의 문제를 피할 수가 없는 自 거예요. 分が強盗の手に首を捕まえている限り生きる道がありません。 요한일서 3장 8절입니다. その時第一話ね3章8節です。 하나님의 아들이 오신 것은 마귀의 일을 멸하려고 오셨어요. 巫女が来られたのはサタンの働きを打ち砕くためである。 우리가 이 그리스도의 은혜로 생명을 얻었어요. 私たちはキリストの恵みによって命を得ました。 그리스도로 말미암아 하나님의 자녀가 된 キリ 거예요. ストによって神様の子供となりました。 그게 복음의 능력입니다. それが福音の力です。 교회를 몇 년 다녔냐가 중요하지 않아요. 教会にどれだけ通ったかが重要なわけではありませ 내가 ん。 목사냐 장로냐 그게 중요한 게 自分 아니에요. が牧師か長老かそういうことが重要なわけではありませ 내 ん。 안에 그리스도의 생명이 있느냐가 중요한 거예요. 自分の中にキリストの命があるかどうかが重要です。 렘넌트가 뭔지 아십니까? レムナントが何かご存知ですか？ 그리스도의 생명을 가진 자, キリストの命を持っている者、 그리스도의 언약을 붙잡은 자, キリストの契約をつかんだ者、 그리스도를 누리는 자, キリストを味わう者、 그리스도로 세상 살릴 주인공. キリストを持って世の中を生かす主役。 그래서 그리스도 안에서 나를 발견하라는 거예요. だからキリストの中で自分を発見してくださいと言っている 자, わけ 이 です。 친구는 복음의 가치가 보여질 것입니다. このような人には福音の価値が見えてくるでしょう。 여러분의 마음속에 한 가지 답을 찾아야 돼요. 皆さんの心の中で一つの回答を得てください。 진짜 그리스도가 맞구나. 本当にキリストが正しい。
내가 들었던 그리스도 말고 今まで自分が聞いてきたキリストじゃなくて、 성경책에 있는 그리스도 말고 聖書に書かれているキリストじゃなくて、 성경대로 지금도 일하시는 그리스도. 聖書通りに今も働いておられるキリスト、 어릴 때부터 들었던 그리스도 말고 幼い頃に聞いていたキリストじゃなくて、 그 그리스도가 지금 내게 생명이고 そのキリストは今の私にとって命であり、 지금 나와 함께하고 今私と共におられ、 나를 오늘까지 이끄셨고 私を今日まで導き、 앞으로의 나의 걸음을 완벽하게 こ 인도하시고 れからの私の歩みを完璧に導いてくださる 진짜 그리스도가 맞구나. 誠のキリストで正しい。 여러분 다니엘은 사자굴 앞에 두고 이게 고백됐어요. ダニエルは獅子の洞窟の前でこのように告白しました。 죽음을 눈앞에 둔 다니엘의 진짜 고백이에요. 死を目前にしたダニエルの誠の告白です。 다니엘이 예루살렘을 향하여 ダニエルはエルサレムに向かって 하루 3번씩 기도를 해요. 1日に3回祈 아니 りました。 죽음의 문제가 왔는데 왜 예루살렘을 봅니까? 死の問題が目前にあるのになぜエルサレムを見るんでしょうか。 이유는 하나예요. 理由は一つです。 하나님이 약속한 메시아가 오실 때 神様が約束したメシアが来られる地だからです。 죽음의 문제가 왔을 때 오실 그리스도의 언약을 死 붙잡아요. の問題が来た時に来られるメシアの契約をつかみました。 그러고 보니까 마음속에 참 감사가 되어져요. そう思うと心の中で誠の感謝があふれます。 죽음 앞에서 감사가 될 만큼 가치가 보였어요. 死の前で感謝するほどの価値が見出されるわけです。 사드락과 메삭과 하면은 그리 아니하실지라도 シャドラク、メサク、アベネデゴは主がそうさえなくても、 에스더는 죽으면 죽으리 할 만큼 さらにエステルは死ぬならば死にますというまで 바울은 に、 내가 살든지 죽든지 할 만큼 パウロは私が死のうが生きようが 생명 걸 만한 가치가 있어요. 命をかけるほどの価値があります。 여러분 그리스도는 내게 필요해서 믿는 게 아니에요. キリストは自分にとって必要だからと言って信じるわけではありま 예수님은 せん。 내게 생명을 주셨어요. イエス様は私に命をお与えく 그리고 ださいました。 모자라는 나를 버리지 않으세요. そして絶えない私を見捨てません。 끝까지 책임지세요. 最後まで責任を持ってくださいます。 여러분 복음의 가치를 한번 내가 정말 생명 걸 만한 가치가 있고 福音の価値は自分が命をかけるほどまでの価値がある。 스데반은 돌에 죽으면서도 얼굴이 천사와 같이 빛나요. ステパノは石に打たれて死にながらもその表情は天使のように輝いていました。 복음의 가치 福音の価値、 이게 확인되면 됩니다. これが確認できれば大丈夫です。 정말 가치가 확인돼야 됩니다. 誠にこの価値が確認できなければなりません。 여러분 기억하지 정말 복음 때문에 행복하구나. 覚えていてください。福音があるから幸せだ。 여러분 뭐 할 때 행복해요? 皆さんは何をしている時に幸せですか？ 주로 게임할 때 행복하죠. 主にゲームをしている時だったり、 돈 쓸 때 행복하죠. お金を使う時だったり、 친구랑 막 쏘다닐 때 행복하죠. 友達と遊んでいる時だったり、 근데 행복은 진짜 행복은 지속돼야 돼요. その時の幸せだと思うんですけれども、でも本当の幸せは続きます。 게임할 때는 행복한데 끝나고 혼자 있으면 행복합니까? ゲームをしている時は幸せでも終わって一人でいる時に幸せですか？ 더 허전해. もっと虚しいです。 그러니까는 밤새도록 게임하는 거예요. だから夜な夜なずっとゲームをします。 그리고 밥도 안 먹고 계속 게임하는 ご 거예요. 飯も食べないでずっとゲームをします。 학교에 가 있으면 그 게임밖에 생각이 안 나는 学 거예요. 校にいる時にもそのゲームのことしか考えません。 예배가 안 될 만큼 게임에 빠지는 거예요. 礼拝を聞けないほどにゲームに陥ります。 부모님이 게임 좀 끄고 공부 좀 하라면 또 싸울 만큼 게임이 안 親がゲー 빠지는 ムを 거예요. やめて勉強しなさいと言ったらそのことで喧嘩が起こるぐらいにゲームに陥ってしまう。 그거는 행복한 게 아니에요. それは幸せではありません。 그건 미래가 죽는 거예요. それは未来が死ぬことです。 진짜 행복은 내가 해도 괜찮고 안 해도 괜찮고. 誠の幸せはしてもいいししなくても大丈夫。 여러분이 막 애인하고 있을 때 행복합니까? 皆さんは自分の恋人といる時に幸せ 그, です 그 か？ 행복이 지속되고 영원합니까? その幸せが続いて永遠ですか？ 진짜 행복은 영원한 거예요. 誠の幸せは永遠です。 사자굴 앞에서도 행복한 거예요. 獅子の洞窟の前でも幸せ。 풀무불 속에서도 행복한 거예요. その火の前でも幸せ。 바울이 목이 잘리면서 행복한 거예요. パウロは首を打たえながらも幸せ。 스테반이 돌로 맞아 죽으면서 행복한 ステ 거예요. パノは石に打たれて死にながらも幸せ。 왜 제가 이렇게 극단적인 얘기를 하느냐? なぜこんな極端的な話をするんでしょうか？ 그만큼 내가 생명을 걸 만큼 행복한 가치가 있다는 거예요. それほどの前に自分が命をかけても大丈夫なぐらいの価値がここにあるからです。 예수님에게 있어서 행복. イエス様にあるから幸せ。 한 생명이 구원받을 때 一つの命が救われるときに 그리스도가 십자가에 처참하게 죽으면서 행복. キリストは十字架の上で悲惨に死にながらも幸せでした。 우리가 생명을 얻기 때문에. それは私たちが命を得るからです。 여러분 진짜 좀 복음의 가치가 확인되길 축원합니다. 誠に福音の価値を確認することを願います。 가치에는 필요 가치가 있고 절대 가치가 価値 있습니다. には必要な価値があるし絶対的な価値があります。 필요 가치가 뭐죠? 必要な価値は何でしょうか？ 제가 메시지를 하려니까 이제 분필이 필요해요. 私がメッセージをするためにはチョークが必要です。
제가 이제 토요일 날 아침 9시에 이제 한국으로 갑니다. 私は土曜日の朝に韓国に戻ります。 비행기를 딱 탔는데 아차 분필 두고 왔다. 飛行機に乗った時にチョークを忘れた。 막 고민하고 막 집중기도. 思い煩ってそのことのために集中祈り。 이제 스튜어디스가 이제 기내식을 주겠죠. 主はですが機内食を配ってくれます。 거부하면서 금식기도 하고. それを拒否りながら断食祈りする。 이제 인천에 도착해서 국제전화 겁니다. インチョンに到着して国際電話をかけます。 이정호 목사님 정말 간곡히 부탁합니다. イザヤ先生、本当にお願いします。 내가 주님의 이름으로 부탁을 합니다. 主の皆によってお願いします。 분필을 잘 보관해 주십시오. 私の置いていったチョークをよく保管してください。 저는 그런 미친 짓을 안 합니다. 私はそんな気違いのことはしません。 너 가져. 好きにしていいよ。 끝나고 나면 버리든지 갔든지 나고 관심이 없어. 終わったら捨てようがどうなろうがどうでもいいです。 그게 필요가지. それが必要な価値。 절대 가치는 달라요. でも絶対的な価値は違います。 내가 살다 보니까 너무 외로워. この生きている中で悲しい、寂しいことがある。 너무 심심해. そしてつまらない。 그래서 인형보다는 살아있는 새끼가 좋다. だから人形で遊ぶよりは生きている子供の方がいい。 인형 대신에 새끼를 낳자. 人形の代わりに子供を産もう。 그 태어난 게 은총이야. そんな風にして生まれたのが은총です。 보니까 저 말도 안 듣고 못생기고 징그러워. でも今だと言うことも聞かないし、不細工だし、もう嫌です。 아니 감히 내가 앉아 있는데 아빠 말 천천히 하고 뭐 많이 하지 말래. 私がここに座っているのに、これが恐れ多くも私のところにやってきて長く言わないで、長くしないでと言います。 싸가지. もう一体どういうことだ。 이런 버리장머리를 내가 왜 키워요? なんでこんなにしつけがなっていないのを育てる必要があるでしょうか。 쓰레기장에 갖다 버리고. ゴミ箱に行って捨ててこよ 그런 법이 없어요. う。こんなことはまずありえません。 여러분이 아무리 이뻐도 저 못난이만큼은 안 이뻐. 皆さんがいくら可愛くてもあの子よりは可愛くありません。 여러분이 아무리 공부 잘해도 저 돌대가리보다 안 皆さん 이뻐. がいくら勉強ができてもあの石頭よりは勉強できません。 이 세상에 20억 청소년 가운데 가장 소중한 아이. この世の25億の青春の中で一番大切です。 내가 생명 걸 만큼 소중한 아이. 私が命をかけるほどまでに大切な子供です。 절대 가치. これが絶対な価値。 그리스도는 여러분 볼 때 절대 가치예요. キリストは皆さんから見て絶対的な価値です。 우리가 얼마나 모자라요. 私たちは一体どんなに足りないもので 은혜 しょうか。 받고도 은혜가 뭔지 몰라. 恵みをもらっておきながらも恵みが何なのか知りません。 하나님의 자녀가 늘 불신앙에 시달려. 神様の子供なのにいつも不信仰に苦しんでいます。 엄청난 계획 속에 있는데 조그만 문제 때문에 흔들려. 大いなる計画の中にあるのにその小さな問題で揺らいでしまいます。 연애하다 보니까 예배도 관심 없어. そして恋愛をしたと思ったら礼拝にも興味がない。 성준이 예배 관심 있냐? 尊重礼拝に興味ありますか。 연애 작작해라. もう大抵にしておいてくだ 연애하니까 さい。 때깔이 달라져. ほどほどにこの恋愛をするとき顔色が変わるんですけれども、 옛날에는 우중충하고 다녔거든. 昔はこう身なりとかも適当でぐじぐじしていたんですけれ 눈깔도 ど 좀 も、 희미했거든. そして目力も弱かったんですが、 야, 눈이 또렷이 빛나. でも今目力が強いです。 그게 복음 때문에 빛난 거냐, 여자 때문에 빛난 これ 거냐? は福音による目力なのか女による目力なのか。 오, 세련됐어. そして身なりもかっこよくなりました。垢抜けました。 줄무늬에다가 다 검은 조끼. ボーダーラインに黒いチョッキ。 옛날엔 머리가 꼬챙이처럼 솟았거든. 昔は髪がもうたてがみのように跳ねておりました。 완전 벼락 맞은 머리였거든. 雷にこう落ちたような感じの。 근데 엄청나게 차분해졌어. だけど今落ち着いています。 그 모습이 복음 때문이냐, 여자 때문이냐? その姿は福音のためなのか女のためなのか。 여러분, 복음 때문에 행복할 만큼 福音のために幸せであってください。 그게 절대 가치예요. それが絶対な価値です。 여기는 원래 아멘 안 하는 동네인가 봐. ここはもともとアーメンと言わない町なのかもしれません。 여러분, 옆에 분에게 인사해 보세요. 隣の方に挨拶しましょう。 복음의 깊은 뿌리 내리세요. 福音に深く根ざしてください。 자, 그런데 이 복음 속에 있으면서 자꾸 흔들려. でもこんな福音の中にありながらもずっと揺らいでいる。 사단의 목적은 하나입니다. サタンの目的は一つです。 아담을 찾아온 목적이 있어요. アダムの元にやってきた目的があります。 에덴이 욕심나서 온 게 아니에요. エデンを妬んでアダムに近づいたわけではありません。 사단은 아담이 멸망받는 방법을 알아. サタンはアダムが滅びる方法を知っていました。 인간이 하나님 떠나면 죽는다는 걸 알아. 人間が神様の元から離れたら死ぬということを知っていまし 그래서 た。 아담 마음속에 불신앙을 심어줘. だからアダムの心に不信仰を与えます。 하나님의 말씀을 거부하게 만들어. 神様の御言葉を拒むよ
ようにします。 그리고 그 말씀을 의심하게, そしてその御言葉を疑うようにします。 복음을 자꾸 변질되게, 福音を変質させます。 그리고 착각하게 만들어. そして勘違いするようにします。 나의 행복이 에덴에서 온다고 착각을 해. 自分の幸せはエデンによるものだと勘違いさせます。 그러니까 사단이 자꾸 거짓말하잖아. そしてサタンは嘘を言います。 선악 갖다 먹으면 안 죽는다. 善悪の知識の実を食べても死なない。 눈이 밝아진다. 目が開かれる。 하나님처럼 되어진다. 神様のようになる。 근데 아담이 그때 아멘 해버렸어. アダムがその言葉にアーメンと答えてし 여러분 まったので 사단은 す。 끊임없이 우리에게 불신앙을 집어요. サタンは絶え間なく私たちに不信仰を与えます。 자, 복음 안에서 내가 언약을 잃어버리면 이것 때문에 불신하겠죠. 福音の中で契約を失ったらこんな問題によって不信仰するでしょ 우리 집은 왜 이럴까? う。なんでうちはこうなんだろう。 우리 엄마 아빠는 왜 저럴까? なんでうちの両親はこうなんだろう。 저 사람들은 나를 왜 이렇게 힘들게 あの 할까? 人たちはなんでこんなに自分を苦しめるんだろう。 왜 저 여자는 나를 누명 씌웠을까? なんであの女は自分に濡れ衣をかぶせたんだ。 하나님이 정말 계시냐? 本当に神様はいるのか。 하나님은 거짓말 아니냐? 神様は嘘つきじゃないの 뭐 か。 기도해도 소용없네? 祈ってもどうしようもないじゃないか。 왜 문제가 너무 길게 늘어질까? なんでこんなに問題があるのか。 자꾸 사단은 생각을 속여요. サタンはこのように考えを騙します。 그래서 불신앙은 영적인 암과 같아요. ですから不信仰は霊的な癌です。 이 불신앙이 내 마음에 붙으면 늘 불안하고 조급해져. この不信仰が自分の心にくっついてしまいますと、いつも不安でいつも焦燥に駆られます。 언제나 미움과 분노로 꽉 차 있어요. いつだって憎しみと怒りに満ちています。 상처가 증오가 돼버려. そして傷が憎悪になります。 불신앙이 생각에 붙으면 늘 부정적이야. 不信仰が考えについてしまいますといつも否定的です。 생각을 무너뜨려. 考えを崩します。 길거리 다니면서 보라니까요. まず町端を歩くときに見てください。 그러니까 자기가 누군지를 모르니까 늘 실패자라. 一体自分が誰なのかを知らないから失敗します。 그러니까 늘 술에 취해 살아. いつもアルコールに酔っていきます。 술을 마시지 말란 말이 아니에요. お酒を飲むなというわけではありません。 내가 술 없이는 못 살 만큼 될 정도로 영적인 문제에 부딪힌다는 거죠. 酒なしでは生きられないくらいにそんなぐらいの霊的な問題と出くわしてしまいます。 원래 가지고 있는 영적 문제에다 술이 붙어버려. もともと持っていた霊的な問題に酒がくっついてしまった。 자, 이런 친구끼리 한잔 했다. 友達同士で一杯。 뭐 내가 통제가 되고 절제되면 되잖아요. 別に自分がそれを統制して自分でコントロールできればいいんですけれども、 절제가 안 돼. このコントロールができ 혼자 ない。 있으면 늘 내가 거기에 눌려. 一人でいるといつもそれに圧迫される。 근데 여기까지 막 할 때까지 마셔. 本当に上から溢れ出るぐらいに飲んでしまう。 이게 막 속에서 분수가 돼가지고 락 하고 토가 나와. こう胃の中で噴水になってウェッって出るぐらいに쓰러지면 出てきてしまう。 또 마셔 倒れてもまた飲む。 그리고 또 까락 하고 락 하고 해. そしてまた上からゴロゴロ上がってきてウェッ。 그리고 아침 되면 또 이제 속쓰니까 약 처먹어. そして朝になってもう耐えられない、頭痛いと言って薬を飲みます。 맞아요. 술은 처먹는 거래요. そうです。お酒はそういうふうに飲むものです。 자, 도박이 뭐가 문제였습니까? そしてギャンブルは一体何が問題なん 아니 でしょうか。 친구끼리 모여서 포크 한 번 했어요. この友達同士であってポーカーをします。 근데 돈만 생기면 글로 쫓아가. しかしお金さえあるとすぐギャンブルをしてしまう。 아니 애인끼리 뭐가 나빠? 別に友達同士、恋人同士問題はあり 근데 ません。 삶의 규모가 완전히 무너질 만큼. しかし生活の節度が崩れるほどに、 그게 이제 영적 문제도 뭐가 이제 붙어버리는 거예요. これが霊的な問題とくっついてしまうとそうなります。 여러분 그게 우리 속에 나도 모르게 자꾸 뭔가 노예가 되는 거예요. これは自分も知らないうちに何かの奴隷になります。 그게 창세기 3장 1절로 4절입니다. これは創世記3章1節から4節です。 자, 이제 사람이 불신앙에 빠지니까 영적 규모가 없어져. そして人が不信仰に陥ってしまいますと、霊的な節度がなくなります。 예배 자체가 무너지는 거예요. 礼拝自体が崩れてしまいます。 그게 창세기 4장 1절로 6절입니다. それが創世記4章1節から6節です。 가인이 예배에 실패하는 거예요. カインが礼拝で失敗しました。 자, 이제 사단은 이게 계속 우상 문화를 만들어. そしてサタンは偶像の文化を作ります。 그게 창세기 6장 사건이에요. これが創世記6章の事件です。 거기다가 외롭거든요. そしてさらに寂しいです。 막 뭔가 허무하거든요. なんだか虚しいです。 이제 막 음란의 문화를 막 만들어내요. そして淫乱の文化に入ります。 그게 이제 창세기 19장 사건이에요. 소돔성이죠. それが創世記19章のソドムの町の事件です。 이제 뭔가 먹고 살만 하거든요. そしてなんだか食べていけるぐらいに裕福です。 하나님 없이도 살만 하거든요. 神様なしでも生きていけそうだ。 그게 창세기 11장 사건이에요. それが創世記11章の事件です。 뭔가 모르게 미래가 두렵거든요. なんだかわからないけれども未来に対する不安がある。 그게 사도행전 13장 무속 사건. それが使徒13章の霊媒師の事件です。 이 사단이 이게 자꾸 인간을 속여요. このようにサタンは人間を騙します。 영적 싸움을 하셔야 돼요. 霊的な戦いをしてください。 창세기 3장을 갖고 계속 공격하는 사단. 創世記3
短所を持って攻撃し続けるサタン。 가문의 저주를 타고 나를 공격하는 사단. カモの呪いに乗じて自分を攻撃するサタン。 부모님의 영적 문제가 나에게 대물림되게 하는 사단. 両親の霊的な問題が自分にまで影響を及ぼすようにするサタ 그 ン。 결과로 상처의 노예가 되고 생각의 노예되는 그 흑암의 존재. その結果として傷の奴隷になり、考えの奴隷になるようにさせるサタンの存在。 끊임없이 나를 속이는 사단의 존재. 絶え間なく自分を騙すサタンの存在。 그걸 영적 싸움이라. それに対して霊的な戦いをしてください。 그게 내 안에 있다니까. それが自分の中にあります。 여러분 렘넌트가 누군지를 알아야 돼. レムナントは誰でしょうか。 렘넌트가 사단에게 속는 존재가 아닙니다. レムナントはサタンに騙される存在ではありません。 사단을 꺾는 존재란 말이에요. サタンを打ち壊す存在です。 렘넌트는 과거 상처 때문에 실패하는 존재가 レ 아니에요. ムナントは過去の傷によって失敗する存在ではありません。 그게 복음에서 완전 발판되는 거예요. それは逆に福音の中で完全な土台となります。 렘넌트가 환경 때문에 무너지는 존재가 レ 아니에요. ムナントは環境のために崩れる存在ではありま 환경을 せん。 축복으로 바꾸는 존재. 環境を祝福に変える存在です。 다니엘이 사자굴 때문에 망했습니까? ダニエルは獅子の洞窟で滅びましたか。 요셉이 노예가 됐다고 망했습니까? ヨセフが奴隷になったからといって滅びたでしょ 다윗이 うか。 사울에게 쫓김당하다고 망했습니까? ダビデがサウル王に追われるからといって滅びたでしょうか。 그런 법이 없어요. そうではありませんでした。 하나님이 그런 꼴을 못 봐요. 神様はそのように放っておきません。 따라합시다. 도전하자. ついて言いましょう。挑みましょう。挑戦しよう。 도전하세요. 挑戦しよう。 싸우세요. 戦ってください。 승리할 수 있기를 바랍니다. 勝利することを願います。 자, 이제부터 렘넌트는 자신을 사랑해라. これからレムナントは自分自身を愛してください。 여러분을 사랑하세요. 皆さん自身を愛してください。 여러분 나를 사랑하는 사람이 남을 사랑할 수 自 있어요. 分を愛する人を他の人、自分を愛する人が他の人も愛することができます。 예수님 말씀하셨어요. だからイエス様はおっしゃいました。 자기를 사랑하는 것처럼 다른 사람을 사랑하라고 그랬어요. 自分を愛するように隣人を愛しなさい。 내가 나를 사랑하는 사람 남도 사랑합니다. 普通、他の人が自分を愛してくれますと、その人を愛します。 근데 자기를 증오하는 사람은 남을 죽여요. しかし、自分を憎む人は他の人も殺してしまいます。 상처에 노예된 사람은 말 자체가 상처를 주게 돼 있어요. 傷の奴隷となった者は言葉そのものに傷が宿ります。 내가 싫은 사람은 남도 싫게 돼 있는 自 거예요. 分自身が嫌いな人は他の人も嫌いになります。 그러니까 오늘날 결혼하고도 가정이 막 깨지잖아요. だからある日結婚しておいてせっかく築いた家庭が壊れていきます。 여러분이 자신을 사랑해야 돼요. 皆さんが自分自身を愛さなければなりません。 여러분이 그냥 나를 사랑하면 그게 자기 자신도 우상되잖아요. ただ自分自身を愛してしまいますと自分自身が偶像ということになってしまいます。 나를 사랑하다 막 빼입고 막 나를 투자하고 그런 말이 아니에요. 自分を愛するというのは自分自身を磨いて自分自身に投資しろというわけではありません。 나를 사랑한다 말은 나의 정체성을 알라는 얘기예요. 自分を愛するということは自分のアイデンティティを知れということです。 렘넌트가 뭔지 아십니까? レムナントが何かご存知ですか。 하나님의 자녀입니다. 神様の子供です。 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨어요. 受け入れる者すなわちそう名を信じる者には神の異なる特権が授けられる。 은총이하고 여기 이제 저희 막내 은진이가 와 있어요. うんちょんとうちの末っ子のうんじが来ています。 좀 오래된 얘기 하나 해볼까요? ちょっと昔の話なんですけれども、 지들은 그런 일이 없다고 발뺌을 해요. その子供たちはこんなことやっていないと言ってるんですけれども、 원래가 상처를 준 인간은 잊어도요, 상처받은 사람 평생 가거든. 普通人間というのは傷を与える側は忘れてしまっても傷を与えられた側は一生忘れません。 우리 집은 깡 있는 가족이에요. うちの家は 진짜 깡이 있어요. 本当に根性というものがあります。 은총이는 새우깡을 좋아하고 막내는 고구마 깡을 좋아해요. うんちょんは何が好きなのか、エビせんが好きで、うんちんの方は芋のせんべいのが 그 好きです。 한국에 가자가 있어요. 韓国のそういうあれがあるんですけれども、お菓子 그러니까 が。 이제 한참 바쁘게 움직이다가 이제 토요일 날 이제 시간이 나게 됐어요. 私は忙しく動いていて、土曜日に時間ができました。 그러니까 텔레비전을 보면서 아이는 고구마깡, 막내는 새우깡, 막내는 고구마깡을 먹고 있었어요. テレビを見ながら子供たちがそれぞれ自分の好きなエビせん、またそしてさつまいもせんを食べています。 제가 심심하니까 은총이가 먹는 새우깡에 손이 들어갔어요. そして私がテレビを見ててちょっと口が寂しかったので、子供が食べていたエビせんの中に、エビせんの袋の中に手を突っ込みました。 아, 저놈이요 손을 딱 때려 아빠 そしたら 먹자 子 그러더라고요. 供がこう手を引っ叩いて、そしてお父さんやめてよって 그게 言い 이제 ます。 중학교 때 사건이에요. これは中学校の時の事件でした。 그러니까 사람이 대비를 하고 있다가 봉변당하면 어허 이럴 텐데요. 普通人というのはここで子供を叱るものなんですけれども、 그러니까 완전 이렇게 얼떨결에 당한 봉변은요 멍해지더라고요. すごい予想外の反撃で呆然としてしまいました。
그 나도 모르게 잡았던 과자를 놓고서 앉았어. 私も知らないうちにつまんでいたエビせんをポロリと落として呆然としてしまいました。 그걸로 끝나면 되는데 나도 모르게 이제 막내가 먹는 고구마깡에 손이 간 거예요. それで終わればよかったんですけれども、自分も知らないうちに末っ子が食べていた芋せんの方に手が伸びました。 이놈은 더해. この子はもっとひどいです。 손을 딱 잡으면서 아빠 언제 거 먹지 내 거 먹으려는 거 있죠. 手をひっつかんで、なんで私のを食べるの、お姉ちゃんの方を食べてよ。 나는 두 아이에게 왕따를 당하는 아빠야. 私は子供2人にいじめられた父です。 야 그거 상처되대. 傷でした。 그 깡은 내가 준 깡이거든. そのお菓子、もともと私が買ってきたものです。 아 진짜 서럽대. だけどすごい寂しくなりました。 그리고 한 30분 지났을까? それから30分が過ぎた 근데 後、 아빠 외식을 하재요. お父さん外食に行こうよと言ってきます。 야 깡 하나 먹는 것도 안 주는 것들이 외식을 시켜달래. お菓子1個もくれないくせに外食に連れて行けと。 지가 돈 내나 내가 내야 되는데. 自分が出すわけでもなく、私がお金を出さないといけないの 그러니까 に。 우리 애들이 중국 요리 참 좋아했어요. うちの子供たちが中華料理が好きで 그래서 す。 중국집에 데려갔어요. で、中華料理店に連れて行き 일단 ます。 기본적으로 탕수육부터 시켰어요. で、まず基本的に酢豚から頼み 먹다가 ま 뭐 す。 또 시켰어요. で、また頼みます。 그 입가심으로 은진이는 짜장면, 은진이는 꼭 짬뽕을 먹었어요. そして、子供たちはそれぞれジャージャー麺とちゃんぽんを頼みました。 배꼽에 있는 때가 튀어나올 만큼 처먹었어요. 本当にそれこそへそが飛び出るぐらいに食べました。 그날 7만 원 썼어. だけどそこで7万ウォン使いました。 새우깡 하나 못 얻어먹고 7만 원 뺏겼어. そのエビせん1個さえもらえずに7万ウォン使いました。 근데 집에 오는데 그냥 들어가면 소화가 안 된대나? そして家に帰るときにただそのまま終わったら消化ができないそうで、 노래방 가지? カラオケで行こうよ。 노래방 가면 그냥 나오나? カラオケただで行きますか？ 음료수 시켜달래. ジュース買わないといけない。 그날 또 2만 원 썼어. その時また2万ウォン使いました。 새우깡, 고구마깡에 상처도 잊어지지 않았는데 9만 원을 그날 뒤집어 썼어. エビせん、芋せんの傷もまだ癒されていないのに9万ウォン使いました。 근데 이상하대. しかし不思議です。 아깝지가 않아. 惜しくないんですね。 싫지가 않아. 嫌じゃありません。 맛있게 먹는 이 짜장면 묻혀가면서 훅 가면서 얼굴에 묻어가면서 먹는데 이뻐 보여. 口にジャージャー麺の汁とかタレとかつけながら食べている姿が可愛いです。 쟤들이 나한테 해준 게 없어. あの子たちは本当に自分にやってくれることは何もありません。 뜯어가. 逆にもぎ取っていきます。 아 지난번에 은총이한테 전화가 왔어. この前は子供から電話がかかってきました。 이상하게 알바를 하는데 알바가 자꾸 안 된대. バイトをしているんですけれどもうまくいかないんだそうです。 그래가지고 돈 좀 붙여달래. だからお金を送ってと。 그래가지고 성교에서 김주건 목사에 전화했다는 거 아니에요? そしてキム・ジュング牧師に電話をしました。 내가 오늘 여기 오니까 갚을 테니까 돈 좀 미리 줘라. 私が今日ここに来るときにお金を返すから前もってあげていてくださいと。 근데 참 감사해. 내가 갚을 마음이 전혀 없어. しかし感謝なことにお金を返そうという思いはこれっぽっちも浮かびま 이것도 せん。 성령의 인도겠지. これも聖霊の導きだと信じております。 내가 어떻게 성령 인도를 거부해? 私は聖霊の導きを拒みません。 그러니까 포기할지어다. だから諦めました向こうも。 그리고 또 등록금이 필요하대. そしたら学校の登録金が必要だ 그래가지고 と。 또 내가 또 갖다 드렸잖아. だから私がちゃんと捧げました。 어제 또 만났어. 昨日も会いました。 눈치가 또 돈이 없는 것 같아. そしたらまた顔がなさそうな顔つきをしていま 또 す。 내 아까운 주머니에서 또 나오는데도 이상하게 행복해. 私の惜しいはずの財布からお金を出すんですけれどもやけに幸せです。 진짜 안 아까워. 本当に惜しくありません。 오히려 주면서도 더 주고 싶은 마음이 있어. 逆にあげるときにもっとあげたい気持ちになります。 자녀. 子供。 우리가 하나님께 한 게 뭐요? 私たちが神様にしたことがあるでしょうか。 한번 옆에 분한테 물어봐요. 隣人に聞いてみてください。 너 한 게 뭐니? 神様に何かしたことある？ 넌 한 게 뭐니? したことある？ 너 이름 뭐니? 이신영이요. 어? 이신영. 신영? 예. 신영 좋아하네. 그 믿을 신자냐? 예. 너 진짜 믿냐? 信じるの信だけど本当に信じてる？ 대답해 마. 불신앙할 때 없냐? 있어요. 근데 뭘 믿어? 그 신자를 바꿔 의심할 자로. 의심영. 의심하는 영, 그지? 우리 얼마나 불신앙하냐고? 不信仰する人たちです。 은혜 받고도 은혜인 줄 알아 우리가? 恵みを受けながらもそれが恵みだということ 복음 に気 속에 づきま 있으면서 せん。 복음을 누려? 福音の中にありながらも 문제 福 속에 音を味わい 하나님의 ません。 계획을 누려? 問題の中で神様の計画を味わいますか？ 웃기지 마. 笑わせないでください。 내가 니들 다 뒷조사했는데. 全部裏は取ってあります。 내가 네 뒷조사를 다 했는데. 裏取ってあります。 고발할까? 告発しようか？ 저녁 살래?
진짜 怒って 현찰로 くれるよね。 현찰로 줘. 本当に 내가 너를 어떻게 믿어 現 아는데 実で信じら 끝나면 れない。 도망가잖아. どうせ後から逃げるに決まっています。 우리가 이런 존재예요. 私たちはこういう存在です。 근데 이상해 하나님은 그게 안 보이나 しか 봐. し不思議なことに神様はそれが見えていないの 하나님한테 か。 그게 문제가 안 돼. 神様にとってそれが問題になりません。 베드로가 예수님 부인하고 도망갔다니까. ペトロはイエス様のことを3回も否 근데 定して逃げました。 예수님은 귀가 먹었나 봐. しかしイエス様は一体耳が聞こえな 아니 いのか、 눈이 멋있나? それとも盲目なのか。 그 베드로는 뭐가 좋다고 또 찾아가? そのペトロ一体何がいいのかわからないんですが、また 나갔더니 追いかけてい 이 きます。 새끼가 뭘 몰라? 그 뒤집어 씌울 텐데. 私だったらこの野郎と言って殴るのに。 근데 너 나 사랑하니? しかしイエス様はこう聞きます。私 세상에 を愛している 대충 か。 청소나 시켜야 되잖아. 普通こういうのだったら罰でお掃除させるぐらいで 근데 す。 랩노트 살리래? しかしレムナントを生かせと言います。 그게 복음이요. これが福音です。 그게 자녀요. これが子供です。 자녀는 아버지께 상처를 줘도 아버지는 자녀를 사랑해. 子供はお父さんに傷を与えてもお父さんは子供のことを愛しています。 십자가에 죽어도 좋을 만큼 행복해. 十字架でかかって死んでも構わないぐらいに愛します。 천국의 모든 열쇠를 주고도 행복해. 天国のすべての鍵を与えても幸せなぐらいです。 끝까지 포기 안 해. 最後まで諦めません。 끝까지 사랑해. 最後まで愛します。 모자르는 나에게 세계복음화의 축복을 주셔. 絶えない私に世界福音化の祝福をくださいました。 여러분의 정체성, 皆さんのアイデンティティ、 하나님의 자녀, 神様の子供、 하나님이 함께하는 사람, 神様が共にいる人、 여러분의 기도가 하나님이 응답하는 사람, 皆さんの祈りは神様に応えられるからです。 이제는 흑암을 꺾는 승리의 사람, そしてこれからは暗闇に勝ち勝利する人、 이제는 천국의 시민 된 사람, これからは天国の市民となった人、 하늘 군대가 동원되어지는 사람, そして天の軍隊が動員される人、 하나님의 소원 세계 복음화가 이루어질 사람, 神様の願いである世界福音化がなされる人、 여러분의 정체성. 皆さんの招待制アイデンティティです。 스바냐 3장 17절이죠. ゼカリヤ書3章14、17節です。 내가 너를 기뻐한다. 私はあなたを喜ぶ。 내가 너를 사랑한다. 私はあなたを愛する。 얼마나 중요한지. とても重要です。 여러분이 누군가를 아시길 주. 皆さんが誰なのかを知ってください。 복음 안에서 내가 누군가를 알아야 돼. 福音の中で自分が誰なのかを知ってください。 그래, 내가 이렇게 모자르니까. 私はこんなに足りないから。 내가 무능하니까. 私が無能だから。 그래, 내 힘으로는 안 되니까. 私の力ではできないから。 하나님이 나에게 그리스도 주셨구나. 神様は私にキリストをくださった。 나만큼 축복된 사람이 없구나. 私ほど祝福された者はいない。 그때부터 영적인 정체성이 살아나는 거예요. その時から霊的なアイデンティティが生き返ってきます。 여러분, 이 모든 것을 하나님 말씀을 통해 확인하길 바랍니다. このすべてのことを神様の御言葉を通して確認してくだ 자, さい。 렘넌트는 두 번째 할 게 있어요. レムナントは2つ目にすべきことがあります。 내게 숨겨진 문제와 싸우세요. 自分に隠されている問題と戦ってください。 나에게 숨겨진 영적 문제, 自分に隠されている霊的な問 내 題、 속에 상처로 쌓인 문제, 自分の中で傷として積もっている問題、 자꾸 삶이 무너지는 규모가 무너지는 문제. 生活が崩れて節度が崩れていく問題、 자, 아무것도 아닌 그 뭐 게임 이런 것 때문에 자꾸 학업과 미래와 복음을 놓치는 나의 문제. 何でもないようなゲームで自分の学業と未来を逃してしまうという問題。 자, 여러분 도전하세요. だから挑戦してください。 정말 내가 힘을 얻으세요. 本当に力を得てください。 나를 정복하세요. 自分を征服してください。 내가 나를 이길 수 있는 힘을 얻어야 돼. 自分が自分に勝てる力を持たなければなりません。 그게 절제하는 힘이에요. それがコントロールする力です。 우리가 예수 믿는다고 막 영적 문제가 하루아침에 없어지는 건 아니에요. 私たちがイエス様を信じるからといって霊的な問題が1日2日でなくなるわけではありません。 복음의 능력으로 나를 보고 나를 다스릴 수 있어요. 福音の力で自分を見て自分を治めることができなければなりません。 마지막 네 번째입니다. 最後の4つ目です。 미래를 준비하라. 未来を備えてください。 여러분 렘넌트 나이는 성공한 나이가 아니에요. レムナントの年頃というのは成功する年頃ではありません。 미래를 준비하는 나이입니다. 未来を備える年頃です。 자, 준비는 어떻게 해야 되겠어요? 準備はどのようにすればいいんでしょうか。 여러분 오늘에 성공하세요. まずは今日成功してください。 자, 만약에 다윗이 나는 왕 될 거야. もしダビデがこう思いました。僕は王になる。 아, 이까지 양쳐야 되겠어? こんな羊飼いなんてやっていていいのか。 그때부터 왕 되려면 다 기다립니다. そう思いながらこう胸を張って歩いていく。 자, 분명히 응답은 오겠지만 하나님이 시간표는 길어지겠죠. 当然答えは来るでしょうが、神様がそれを成就する時刻表は長くなります。 다윗이 알았어요. ダビデは知っていました。 자, 하나님의 시간표는 분명히 온다. 神様の時刻表は必ず来る。 근데 오늘 내가 하는 일이
목동이다. しかし今の私の仕事は羊飼いだ。 그럼 내가 어떤 목동이 돼야 되겠냐? ならば私はどんな羊飼いにならなければならないんだろうか。 그래 목동 가운데 최고의 목동 되자. そうだ、羊飼いの中で最高の羊飼いになろう。 그러니까 다윗이 목동을 있으면서 양 한 마리 잃어본 적이 없어요. ダビデはそう思い、彼が羊を飼っている時に一匹たりとも逃したことはありませんでした。 사자를 한 방에 꺾을 만큼 전문성을 키웠어요. 獅子を打ち倒すほどの専門性を備えました。 자 어느 날 시간표가 와요. ある日時刻表が来ます。 골리앗이 쳐들어옵니다. ゴリアテが攻めてきました。 왕도 장군도 감히 나서질 못해요. 王も将軍も前に出ることができません。 그때 다윗이 평상시에 가졌던 전문성으로 한 방에 골리앗을 꺾어요. その時ダビデがいつも磨いていた専門性を持ってゴリアテを一発で倒します。 여러분이 오늘 어떤 일을 해요? 皆さん今日は何をしていますか？ 학생은 공부에 응답받으시고 まず学生ですから勉強に答えられてください。 공부를 잘해야만 세계복음 아니야. 勉強をよくしてこそ世界福音化ができるのか。 못해도 하나님이 そうで 하십니다. はなく、できなくても神様がしてく 근데 ださいます。 맨날 꼴찌하면서 세계복음 하는 것보단 1등하면서 해도 괜찮아. でもいつもビリをしながら世界福音化をするよりは1位でやっててもいいんじゃないでしょうか。 가난뱅이로 막 돈 의덕하면서 세계복음 하는 것도 い 괜찮지만 つも貧乏で他の人に物乞いをしながら世界福音化をするのもいいんですけれども、 가이오처럼 경제의 힘을 갖고 하는 것도 괜찮아. ガイオのように経済の力を持ってするのも悪くはありません。 여러분 오늘을 준비하세요. だから今日を備えてください。 은총이 또 한번 고발할게요. うんちょのことまた告発します。 초등학교 2학년 때인가 자기 엄마가 이제 심부름을 시켰어요. 小児の時なんですけれども、お使いを頼まれました。 두부 한 모 사오라 그랬어요. 豆腐1個買ってきてねと。 그러니까 두부가 이렇게 조심해서 들어야 되잖아요. だから豆腐は柔らかいから気をつけて持たないといけません。 오면서 이렇게 흔들고 왔나 봐. だけどこうブラブラ揺らしながら持ってきたわけで 네, す。 길가에 세워진 차도 치고 こう道端でその豆腐の入ったビニール袋で 또 壁を打ったり、 흔들다 자기 무릎도 찼겠지. で自分の膝にぶつけたり。 그냥 살 때는 두부인데 집에 와서 그러니까 순두부가 됐어요. ですから買った時には確かに豆腐だったんですけれども、帰った時には豆腐の残骸でした。 그러면 안 되잖아. これではダメです。 심부름을 하나라도 제대로 할 줄 お 알아. 使い1個でもちゃんとできなければなりません。 책임감 있게. 責任感を持って、 다음에 또 누군가가 안심하고 중요한 걸 맡길 만큼 また他の人が今度安心してお使いを頼めるような。 랩런트에게 성공을 연습할 수 있어요. ですからレムナントは成功を学ばなければなりません。 공부를 하나 하더라도 도전할 만큼 また勉強をする時にも挑戦してください。 여러분 좀 응답받기를 바랍니다. そのように皆さんが答えられることを願います。 처음부터 끝까지 복음으로 하세요. そしてこれからは始まりから終わりまで福音を持ってしてください。 그리고 여러분이 얘기했던 만남을 소중히 하세요. そして皆さんは出会いを大切にしてください。 여러분 적어도 여러분이 미래를 보면서 만날 줄 알아야 돼요. 少なくとも未来のことを見ながら出会わなければなりません。 주로 너 게임 잘하는 거다 친하게 지내자 이런 식이죠. 主に自分と興味が同じとかそういうことを仲良くなります。 너 잘 마신다 친하자 그 정도죠. そして結構お酒の飲みっぷりがいいから仲良くなろう、そういうノリです。 엘리트들의 만남은 그러지 않아요. でもエリートたちの出会いはこういうものではありません。 여러분 유대인들의 그 인간관계 한번 연구해 보세요. ユダヤ人の人脈を研究してみてください。 진짜 성공하는 엘리트들의 인간관계 한번 해보세요. 本当に成功するエリートたちの人間関係を見てください。 즉흥적으로 만나지 않아요. まずはそういうふうに衝動的な出会いはしません。 보면 거기다가 의도적이에요. 大抵は意図的に、 아, 저 사람 참 내용 있다. あの人は中身がある、 참 전문성 있다. あの人は専門性がある、 근데 사람이 참 인격적이다. あの人が人格的だ、 아, 근데 실력 있고 내용 있다. さらに実力もあるし中身もある。 그럼 의도적으로 찾아가요. すると意図的に近づいていきます。 그리고 그 사람의 취미를 이게 분석을 해요. そして相手の趣味を調べます。 그럼 상대방이 바둑을 좋아하면 나는 바둑 싫어도 연습을 해 공부를 해서 바둑을 또 한 판. 相手が囲碁が好きなら自分は囲碁が嫌いでもそれを練習してそれをきっかけにして近づいていきます。 그래가지고 관계를 형성해요. そのようにして関係を持ちます。 그다음 중요한 일 있으면 이 사람의 도움도 받고 나도 도와주는 거예요. そして重要なことがあれば相手の助けをもらったり自分も助けたり。 엘리트들은요 만남도 틀려요. だからエリートたちは出会いも違います。 그거는 인본주의라고 보지 마세요. これは人本主義ではありません。 여러분 보고만에서도 인본주의가 있다니까요. 福音の中での人本主義もまたあります。 아 바울이 브리스가 올라 찾아가잖아요. パウロはプリスキラ・アクラ夫婦を探していきまし 그리고 た。 정확한 복음을 말하잖아요. そして正確な福音を伝えます。 아니 바울이 복음 말하면서 듣고 말아 그런 심정입니까? パウロは福音を伝えるときに聞かなくてもいいや、そんな心でしょう 하나님 か。 이 만남을 통해서 세계 복음화에 어떤 문 여시렵니까? そうではなくて、神様はこの出会いを通して世界福音化のどんな扉を開いていかれますか。 여러분 복음 없는 인본주의는 망해도요
복음 안에서 인본주의는 사람을 살리는 거예요. 福音のない人本主義は滅びるんですけれども、福音の中での人本主義は人を生かします。 여러분 마음속에 이 말이 좀 이해돼야 되는데 皆さんは心の中でこのことを理解しなければなりません。 이제는 여러분이 책을 가까이 하세요. これからは本を親しくしてくださ 자, い。 책에는 다양한 전문 지식이 있습니다. 本にはいろんなさまざまな専門知識があります。 책에는 다양한 길이 있습니다. 本にはいろんな道があります。 그럼 그걸 통해서 간접적인 인턴십을 할 수 있어요. そのことを通して間接的なインターンシップをすることができます。 여러분 주로 이제 일본은 만화책 많이 보잖아요. 主に日本は漫画が多いです。 뭐 만화책 보면 재미는 있죠. 漫画は面白いです。 근데 절대로 전문 지식은 안 쌓여져요. でも決して専門知識は積み重なっていきません。 사람이 단순해져요. 人が単純になりま 이 す。 포괄적이지가 않아요. そして包括的でなくなり 그리고 ます。 만화는 그림이 있기 때문에 깊이가 없어요. それに漫画は絵だから深みがありません。 그리고 오랫동안 지속해서 영향을 내게 못 줘요. そして長い影響を自分に与えることができません。 제가 그 중고합숙 강의를 하게 됐어요. 私は中高合宿の講義をしたことがあり 그게 ます。 작년 겨울이었습니다. 去年の冬のことでした。 근데 얘가 귀신이 들렸어요. ある出会った子は悪霊に疲れていました。 그냥 남자들만 보면 막 욕을 하는 거예요. まず男を見たと思ったらとにかく罵りま 그러니까 す。 남자애들이 꼼짝을 못해. だから男の人たちがびっくりして近づけません。 근데 문제는 사회 보는 목사님한테도 막 욕하면서 내려오라는 거예요. しかし問題は司会をしている牧師先生に向かって悪口を言いながら降りてこいというのです。 은근히 걱정되대. これは本当に心配事でした。 내가 강의하러 갔는데 얘 신목사 개새끼 내려와 그러면 어떡해. 私が講義していた時に新牧師出てこいと言ったらどうなるですか。 진짜 집중기도나 그때 한번 해봤는데. その時初めて集中祈りをしました。 하나님 저 인간의 입을 막아버리십시오. 神様あの人の口を閉ざしてください。 진짜 긴장되대요. 本当に緊張しました。 근데 메시지 딱 하는데 얘가 진짜 입 다물더라고. そしてメッセージを始めたら本当に口を閉ざしまし 그때 た。 내가 알았지. 나도 영빨이 세구나 느꼈어. その時私は悟りました。私の霊的な力もなかなかだと。 그리고 하루가 지났어요. そのようにして一日が過ぎました。 제가 그 친구를 상담을 했습니다. 私がその人に相談をしました。 네가 주로 읽는 책이 뭐냐고 물어봤어요. 主に読む本は何と聞きました。 근데 얘가 환타지 소설의 매니아예요. そしたらファンタジー小説のマニアです。 환타지를 본 걸 또 보고 또 보고 또 보는 거예요. ファンタジーを読んだのをまた読んで読んで読んで。 그리고 귀신 나오는 영화 소설 다 보는 거예요. で、悪霊が出てくるような小説とか映画は全部見るんだそうで 근데 す。 문제는 그 소설의 주인공 귀신이 얘한테 지시를 하는 거예요. 問題はそのファンタジーのファンタジーの小説の主人公の悪霊にこう 저 남자가 너 조롱한다? その人が自分に話しかけてくると、 기분 나쁜데 욕해라? あいつが自分に悪いことを言っているから言い返してやれ。 그 귀신이 얘를 조종하는 거예요. そんな風にしてこの悪霊が自分を操作するわけです。 여러분 그게 책의 영향력입니다. これが本の影響力です。 참 감사하죠. だから本当に皆さんは感謝しなければなりません。 애가 진짜 이렇게 점점 시간이 갈수록 굉장히 얼굴이 평안해졌어요. この修練会を終えるに近づいていってこの人はどんどん顔つきが安らかになっていきました。 이제 그 다음 주에 중고 수련회가 있었어요. そしてその次の週にまた中高修練会がありました。 근데 엘리베이터를 타려고 했는데 어떤 예쁘장한 여자애가 뒤에 서 있어요. エレベーターに乗ろうと思ったら綺麗な女性が後ろに立っていました。 그러니까 부끄러움도 반가움도 수줍음도 행복감도 그런 미묘한 웃음을 저한테 보내요. そしてその人が嬉しいような恥ずかしいような幸せなようなちょっと恥ずかしいようないろんなものが混ざった笑みを浮かべていまし 어디서 た。 많이 본 여자예요. どっかでよく見たような顔だなと思いました。 누굴까 생각을 하는 거예요. 誰だろうと考えました。 그 귀신 들린 여자예요. さっきのこの1週間前の悪霊に仕えていた女の子だ。 와, 애가 완전히 바뀐 거 있죠. 完全に変わっていました。 복음은 능력이더라고요. これは本当に福音が力です。 여러분 책을 잘 선택하세요. だから本を選んでください。 정말 내용 있는 책을 사세요. 本当に内容のある本を見てください。 여러분이 전문성과 관련된 책도 보세요. 皆さんの専門性と関わっている本を読んでください。 여러분이 미래와 좀 도움이 될 수 있는 책도 좀 보세요. 皆さんの未来の助けになるような本を読んでください。 여러분 이제는 여러분이 실패를 연습하지 말고 성공을 연습하세요. だから失敗を学ぶんじゃなくて成功を練習してください。 한번 옆에 친구한테 인사합시다. 隣の人と挨拶をしましょ 축하합니다. う。おめでとうございます。 복음 가진 당신을 축하합니다. 福音を持っているあなたにお祝いを言います。 기도하겠습니다. お祈りします。 하나님 감사합니다. 神様感謝します。
복음의 축복의 자리에 부르신 거 감사합니다. 福音の祝福の座に私たちを召されたことに感謝します。 저희들이 누군가를 보게 하시고 私たちが誰なのかを見ることができますように、 저희를 통해 하실 세계 복음화의 응답을 보게 하옵소서. 私たちを通してなされる世界福音化の答えを見ることができるようにしてください。 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. イエス・キリストの皆によってお祈りします。アーメン。